もしくは小説家も小説家で板当てを確実にできるとはいえ、はい、その駆け引き自体は行われていくので、うん、ちょっと板から離れた状態でスキルを使ってしまうと板当てられなかったりとか、そうですね、あそこら辺の駆け引きが注目になってくるでしょうか。難易度で言ったら高いんですよね、小説家も。本日第1マッチ、アクシスウェーブ VS アンフォーエバー、勝った方が1位通過。見てまいりましょう。第1ラウンドの前半戦、イロハスのオペラ歌手、小説家方向へと一直線です。鬼没ですね。今回興奮採用はなく追い切ってしまうという強気なチャレンジ、うん、ただこれうまいことすれ違ってるんで、まず策的といったところでは少し散歩させられてしまっているような状況ではありますね。今回のスポーン選択的に踊り子のオルゴール地域に行きたいだろうっていう思考は絶対強く働きますもんね、うん、そうですね、まあ、そこ逆手にとって一つ読み勝ったアットの小説家だったでしょうか。こうなると、はい、まあ、少しその救助キャラなんかを経由しつつ、アイテムを使わせつつ、まあ、ちょっと狙うキャラクターを定めていきたいところでありますよね。そうですね。あとただ減速オールゴール中の1ダメージ。そうですね、まあ、これ本来であればそのオールゴールを置いた上で痛い目に入りたかった踊り子ではあったんですけれども、はい、ややイロハスのサングリアの接敵が早すぎたことによって一発入ってしまいましたね。操作の淀みのなさというのがダメージにつながりました。これここで一発入ってるとなると、あと鬼没圏内に入ってしまうともう即ダウンですから、鬼没は使ってグリッサードで戻ったが、やはり機動力が高い。いや、そうなんですよね。即座に対応してみせましたイロハス。いや、イロハスとしてもやっぱりその鬼没を単純に使っただけでは、まあ、グリッサードだったり、まだ見てないフライホイールがある可能性とも考えて、すぐには攻撃を振らない、はい、まあ、しっかり相手の踊り子の動きを見てから、まあ、追いついて、はい、殴る、これが確実だろうっていうことで、うんうん、非常に冷静なプレーだったと思いますね。鬼没してからの一泊がありましたもんね、冷静に見極めていた証拠。ここから救助に向かうのは綱か。いや、これチェイスとしてはかなり、まあ、うーん、まあ、ハンターペースのチェイス、時間だったと思うので、まあ、ここからなんとか負傷を、まあ、最小限にして、はい、うん、まあ、踊り子自体は多分その数年までは飛んでしまうんですけれども、うん、なるべく解読によらないであったりとか、はい、うん、そういった立ち回りが今求められますね。踊り子のチェイス、室外犬反射でオルゴール付近へとは向かいますが、フライホイールもない。どうだ、グリッサードは間に合わず、1ダメージが通っていきました。まあ、惜しかったですね。そのオルゴール圏内には入っていたんですけれども、さすがにちょっとグリッサード今打ったとしても、うん、一発かわすことはできないであれば、まあ、この後の球場ですね、まあ、一応そのオルゴール自体に近づけてはいるので、はいはいはい、まあ、ここから次またその救助してもらって、オルゴール自体に逃げ込むことで、もしかしたらセカンドチェス伸びるかもしれないですね。そうですね。ただそのためには非常に質のいい救助というのが求められてくるでしょうか。肉壁をするかどうかの判断も入ってくるか。高校の救助シーン、一撃受けて椅子前少し剥がした状態で救助は成功です。ただスキル1段階溜まっているこのオペラ歌手相手に、いやオルゴールゾーンまで向かうことはできませんでした。オペラ歌手相手にこのちょっとの距離が非常に遠く感じましたね。いや、本当に遠かったですね。どうしても届かない、あと一歩が届かないと。踊り子がこれにて飛びとなり、傭兵国エンジニアで立て直しを図ります。まあ、こうなると地下に行った踊り子っていうのはいい判断で、これによって傭兵エンジニアの立て直しの場所っていうのは非常に悟りづらくなるハンター目線ではありますよね。で、特質まだ十数秒帰ってこないんで、まあ、一旦この徒歩で索敵する、はい、まあ、その間になんとか片方だけでも治療が間に合えば、まだチェイスに入っていけるかなと思うんですけれども、国エンジニアが回復、ただ見つかったのは傭兵です。そうですね。いやー、これおお、肘当てで緊急回避。あ、今の入ってないんですね、素晴らしい肘当ての使い方。もう板間入り込む動きから突如姿が消えたようなシーンでした、うん、さらには板読み合いも制していく高子。時間を稼ぎます。この間解読は1台が上がり、ラスト1台というところまで、まだまだ伸びます。肘当ては全て消費したものの、目いっぱい時間を稼いで、さらにはマップ端でのダウンと。そうですね。で、このタイミングで綱が解読から一旦手を離しているっていうのが非常に素晴らしかったんですけれども、読みで、まあ、あるいは、まあ、少しその傭兵のチェイスをしながら解読の揺れを見ていたのか、はいはいはい、うん、
分からないんですけれども、ラス位置の替え時に飛ばれてしまったので、やっぱりここからじゃあその少しでも距離を取って、ダウンするならダウンする、はい、あるいはチェイスを稼ぎ切るっていうのが必要になってきますね。イロハスとしてはこれも暗号機守りながらの立ち回りにシフトチェンジしてますね。そうですね、このミチコとこのハナレの2台を、ラス位置と定めるんであれば、かなりその位置関係的には守りやすいんですよね、ハンター目線としては、なのでまだまだこれは、おいやー、いた手は間に合いました。小説家強いですね、こういうところで確実に時間が稼げますもんね。そうですね、一旦このいた手っていうのが強いですよね。仮にここで負傷を負ってしまうと傭兵を釣り上げるという判断もハンター側は取れた、わけですから、救助職が一人無傷状態がいるというのはかなり強いし、たまるのも早い。いや、これたまるの早いですよね、フライフリーもある、入り込んでいた手、すごい、さすがのチェイス能力、本人のプレイヤースキルも相まってスキルはすでに半分溜まっています。やっぱりそのアット選手、もともと占い師使いとして非常に華麗な選手であったので、やっぱその本を貯めるスピードというのもすごく速いですよね。もう元来のいつも通りの動きをしているだけで相性がいいわけですからね。まもなく暗号機の寸止めは完了する。さらには板手でいい通電シーンを迎えられるでしょうか。ゲート待機までしていきたいところ。みんな読み合い強いですね。さらにはパペットを引き当てている傭兵。なるほど、ゲート待機はパペットが済ませています。サバイバー3人通電。これパペットの情報サングリア目線ないので、もしかしたら判断で言うとミスってしまう可能性もありますよ。ハッチが目の前にあると瞬間移動、これ吐きたくなりますよ。これ瞬間移動吐かざるを得ないですね。吐いた。ただ目の前にはパペットの姿。そうなんですよね、無傷の傭兵でもギリ開けられないぐらいですか。電車どうですか。さすがに乗らないか、乗るとあのサバイバーまた総崩れになる可能性もありますからね、一定の時間稼げるとはいえ、ここは、墓の窓枠に逃げていった方が無難だと思いますね。おー、素の読み合いまで制していきます。あっと、スキルが溜まっていなくても、さらにはもう一度う畳みかける。なんてことだ。暗湯が飛び交います。ただイロハスも負けじと追いかけていく。何もないポジション、どうだ、壁は間に合わず、ゲートは開いていた、惜しくもというところでありましたが、間一髪のところ引き止めていきましたイロハス。サバイバーに逃げ、ハンターに次の引き分け、勝った方がセットの獲得。マップの選択権を取っていたアンフォーエバーとしてはセットが欲しいところ、ただこのオペラ戦を乗り切らなければいけないというのも課題としてあるでしょう。ハンターはアクシズウェーブからカカカオペラ歌手、鬼没採用の右下人格となっています。庭師ではなく、そうですね、まずは近くに湧いている一等航海士に相手も1個消費させてから、庭師の加護が切れる頃に、ちょうど鬼没も開けるので、それでチェイスしていこうみたいな感じですかね。その先のターゲット、超光士。超光士をファーストチェイス相手に定めましたね。一等航海士にアイテム使わせたいという意図はあったでしょうけれども ね、そうですね、香水を使わせて、確かにその庭師はもうそのスポンジ的に墓の方まで行ってるっていうのがあるんで、そこまで散歩していくよりはもう超光士との即チェイスに入ってしまった方がいいですね。クールタイムを稼ぎたい超光士、上がりました。跳躍のミスが少しあったのは、おっと、ただ香水は使えなかった。そうですね、クールタイム自体上がっていたものの、電車を避けるために跳躍を使っていきました。ここでスタンだけはちょっと勘弁してほしいというところでしたかね。そうですね、そういった緊急避難的な使い方もできると、で負傷状態の調光師としては光線の使い方が限られてくる。鬼没を使って調光師のダウン。ファーストチェイスは1分20秒となりました。いかがでしょう。いや、そうですね、ファーストチェイスとしても、やや早めではあるんですけれども、やっぱその釣られている位置というのが、結構救助圧か解毒圧かけやすい、中央の位置なので、ここからまたサバイバーの解読の手が若干止まったりするのかなと思ったんですけれども、まずは一等航海士のこれ救助せかしですね、どちらかというと。ただせかされないのがこのダンの一等航海士です。
歴戦の一投公開しプレイヤー時間を稼ぎ切って救助成功。この救助、まあ、一発食らって、まあ、救助した後にしっかり3回目の催眠にかけていくといったところで、まあ、ちゃんとダブルダウンをケアしていくっていうのがこのうまいところなんですよね。うまいですね。余裕がありますよね、一等航海士側に。ハンターとしてももう無理に追う必要はないっていう判断取らざるを得ないですから。調光師は2釣り目となります。すでに救助に寄ってきている農鑑士キエリ、ちょっとダンの解読に圧はかかってしまいますね。今回人格サバイバー側は危機一発3枚採用ということで、調光師追いというのはプランとして考えていたことだったんでしょうけれども、そうですね、ここからチェイス能力が少し下がる形になります。狙っていくダブルダウン、まずは農鑑士のダウンから。やっぱりその危機一髪が発動したんであればこの時間を無駄にはしたくないといったところで、まあさすがにその脳幹視っていうのは救助した後のチェイス能力が全くないので、即殴ってまあでもそんなに距離を離すことができない調光師なので、危機一髪プラスまあ数秒ぐらいでダウンできるだろうっていう読みですよね。そうですね、まあ、万が一の時にも特質が返ってきて全体負荷にも移行できるしというところで、そうですね、調光師はこれにて飛びとなりました。脳幹の位置見えてますね。見えてますね。まあこれ居場所がだから悟られないようにこの位置まで移動してきたんですけれども、はい、まあたまというかまあその見えてしまった。まあ、そうですね。うん、ただまあじゃあ動かずにあの場で起死回生を吐けたかというと、まあその起死回生吐くほどの時間ではなかったので、まあいずれにしろ釣られてはいたのかなと思いますね。脳幹者は脳幹を選択、無敵状態で窓枠の駆け引きに入ることができます。その間サバイバーの立て直しが墓場前というので、うわちょっとこれ墓場にじゃあ行くこともできないねえ、まあ、見えてはいたんですがひとまず立て直しは完了。そうですね、立て直し完了できたのであればまだといったところなんですが、これで2釣り目となると、まあ、次で、まあ、脳幹視打ち抜かれたら飛んでしまうので、はい、いや3通電というのもちょっと厳しいですね。残り2台 80% 30% の進捗、どうしても 30% の進捗を上げるには人数が足りない。そうですね、ですよね。しかも救助ルートも大体分かっちゃうんですよね、まあ、さっき全員死人してるので。いや、庭師いい隠密ですね。そうですね、まあ、一応この建物の厚みというのがあるので、まあ、内側から来るか外側から来るかっていうのは、まあ、直前になるまで分からないといったところを利用してますね。いつまで到着した庭師、カゴを張って確実に打ち抜きを狙う。カカカ当てていきました。この打ち抜きというところがもう本当滑らか鮮やかですよね。やっぱり過去もあったんで、なるべく庭師はあの壁ができたらかなり良かったんですけれども、はい、まあ、それをさせない打ち抜きの力っていうのがやっぱりその強いハンターには誰しも備わってる力なんですよね。壁の使用がなかったですからね。暗号機は1台上がり、まもなく寸止めとなります。なんとか2通電まではこぎつけた。特質のクールタイム上がっているカカカ、サバイバー2通電なんとか1逃げはしたいですね。サバイバー、両ゲートに散らばることはできているんですが、どうしてもやはり瞬間移動があると。そうですね、いうのが本当にこれどうにかして、まあ、両ゲートを着手して、で片方追われた方がもう本当に伸ばしきる、はい、うん、これしかないですね。板は2枚残っている。瞬間移動でまずは一等公開しから、いやそうですね、もうアイテムがないので、まあ、この墓場ゲートを最初に追わなかったというのが一つうまいところですよね、はい、アイテムがなければ板間までは間に合わないというのがこのオペラ歌手。反対ゲートの確認から耳鳴りが鳴っています。結構うまくすれ違って球場には行けてますか。ただ追走が強い、一等航海士は一歳級も長いキャラクターですから耐える時間はより多くなっています。球場ではなくもう、はい、隠密して一等航海士が飛ぶまでの時間耐え切ろうということですよね。ただこれも耳鳴りになったら位置大体分かりますよ。ならなかったか、ギリギリならなかった、これは大きいですよ、最初少しゲートを触れているのでカラスが舞うこともありませんし、うんうんうん、一旦椅子まで戻ってくるがそこでも耳鳴りしない、はい、あの若干庭師に近い場所まで索敵はしたことが、まあ、逆に庭師の
うん、姿をくらますこととなってますよね。まあ、じゃああの辺にはいないんだろうということで、やはりこの道子側の策的に来たいのがまあ心情なので、はい、引き止めら残り25秒、この位置からであれば接敵時にそろそろ切れるという頃合い、庭師であれば一逃げの可能性は出てきましたね。やりますね、カラスが待った、カラスが待った、ちょっと引き止めるが切れる前にはチェイスに入ってしまう形、庭師が少し気づくの遅れたか、あ、電車がここで邪魔してきた、うっそこれはアンフォーエバートレイン、芸者に来てしまった。しかもハッチの場所というのもこれおあつらえ向きですよね、お迎えに上がりましたと言わんばかり、あとは芸者から走るのみの庭師、ハッチが出迎えます。サバイバー1、あのサバイバーではないので、はいはい、減らないんですよね。確かに、なのでフルに小の強さを生かしていけるっていう点で非常に相性がいいので、その上章を殴られたような虫の粘着とかが入るものならもう何もできない何もできない時間が生まれますからね。第2ラウンド前半戦、舞台はレオの思い出、アンフォーエバーからレパノロ人形師、まずは骨董商方面、まあ、やはりそうですね、人格は右下鬼没となっています。興奮の採用などはございません。どうだ、まあ、一つ読み合いをしてはいるんですが、ただ向かっていくのは昆虫学者か、いや、どうでしょうね、これは探してますね、探してますね、まあ、一旦ターゲットチェンジするふりをして、まあ、小屋ではなく、この月奥ぐらいのところでチェイスを始めたかったという意図があるのかもしれないですね。窓枠にローを付与しながら見つけていきました、骨董ショーとのファーストチェイス、ここもここで全然サバイバーにとっては強力なポジションではありますよね。まあ、そもそもニャンがロー人形師相手のチェイスかなり得意なんですけれども、ただステインを隠して距離を詰めた、めちゃくちゃでかいですよこの読み勝ちは、ロー人形師にとって固まりたい骨董ショーだが1ダメージ、ローも 92% です。2発目のショーが範囲外になっちゃったんで当たらなかったので、まあ、あれを当てることができていれば、はい、まあ、自分から固まりに来れて無傷だったんですけれどもね。なんとか虫の補助でローの減少は始まりました。これローリン業師が左を振ってなかった、忍耐力を振ってなかったことが逆にローリン業師側にとっては功を奏したというか、まあ、1回目のショーの振りで吹っ飛ばされすぎたことによって2回目が当たらなかったように、忍耐は時にない方がいいと、哲学的な発見です。使い取りで1ダメージをケア、鬼没読んではいたもののダメージはヒット、いや思い切りのいい鬼没でしたね。まあ、今年としても運毛を使ってショーを全て使い切ってのチェイス延長を図ったんですが、そうはさせなかったレパー近ずりです。さあいかがですかこのファーストチェイス、まあ、虫の補助もあり、はい、使い取りを見ていた占い師の解読の遅延というのも当然あり、そうですね、まあ、解読自体はまあ多少もあっちゃいるんですけど、まあ、地下ということもあり、しかもまあここから効果で解読を固めることもできているので、まあ、相当ここから解読遅延がかかる、はい、まあ、今占い師しか回せていないっていうことを考えると、まあ、4通電は厳しいでしょうね。そうですね、まあ、とにかく多分これもう完全ミステにしてローリン業師に存在感を試させないっていう動きがサバイバーとしては求められるのかもしれないなと思います、はい、ローで暗号機を固めながら傭兵が救助の耳鳴りをさせています。これ特質使ったばっかりでまだ帰ってこないってことを考えると、はい、もう本当にこれも完全ミスで、うん、で存在感のないチェイスの弱い状態でローリン業師と今後3人状態から戦っていきたいっていうサバイバーを持ってると思いますね。そうですね、結果完全ミスとなりました。まあ、このローリン業師という存在感がたまった時に強くなるハンターにはこれが一定数やっぱ効きますよね、はい、いやそうですね、ここからはまたしても素のチェイス力が求められます。セカンドチェイスは綱の昆虫学者、まあ、これ工場の板まで固められずに入り切ることができれば、まあ、ひとまずこのローの、乾く時間まではローの付与がされないという可能性が結構あるんですけど、ここどうだ、いやどうだ、フライホイールはあるが、うまい、回避無効化していきましたが一直線で 92-100% 当てますね、当て感も凄まじかったレパーです。回路が残り3台、うち1台は間もなく上がりそうですが、残り2台が 40% 程度、虫は破壊しきりました。アイテムの全体的な枯渇というのもサバイバーは苦しいですね。そうですね、そしてローが当たります。
まあ、ただここからその、まあ、存在感マックスになるんですけれども、傭兵が肘当て3つある状態で危機一髪も発動することができるので、この後、はい、まあ、3人通電自体はしていけるのかなという進捗に見えますね。通電後結局その存在感マックスになったことで仲直り潰しというのが一つ怖い点ではありますか。うそうですね、まあ、フライホイールも通電までに帰っては来ないでしょうし、仲直り潰しに対してはでも、まあ、サバイバー側も、まあ、かなりその熟練度としては対策としてはあると思うので、はい、まあ、うまくかいくぐっていくのか、まあ、それともレッパーの仲直り潰しが炸裂してしまうのかっていうところですね、まあ、この救助シーンが、まあ、通電前の最後のやり取りになると思うので、はい、いやただこれ新規着手ですね、ですねとなるとあと4割では無理なので、そもそも、まあ、9割でいくしかないんですが、9割でいったとしても、まあこれ2回上がる判断いいですね。素晴らしいですね。で、まあ、2回上がるので、まあ、絶対降りてこなければいけない場所に効果を打って、まあ、傭兵は最悪ダウンしてしまってもまあいいと、いや、これそうなんですよね。うん、ただ養老でのダウンは避けたい、まあ、傭兵のダウン老壁ですね。ここから傭兵の打ち抜きもあるか。昆虫学者84乗り越えが早 い, いや素晴らしい。連打勝負には鬼没で対処。昆虫学者ない。なるほど、鬼没が帰ってきてましたね。ここで使う判断を取っていけた。レパもレパです。いやー、傭兵高校の窓枠の連打力も素晴らしかったんですけれども、まあでも鬼没を使わせたということも言えます、はい、これ、まあそうですね、このまま2人通電、実質2人通電していける。で、鬼没ない状態なので、まあ、1逃げの可能性としては相当高いですよね。高校傭兵がターゲットを引きつつゲートには行かせないぞという、これどうでしょうね。ゲート行くでしょうか、まあ、ちょっと微妙な時間ですよね、ローリング業者側としても、まあ、瞬間移動は間違いなくたまらないので、はい、1、2ゲームはほぼ確定しているかなと思いますが、ちょっとこれでも行くで、これここまで来るとゲートを固めることができるので、まあ、ここから占い師のチェイス時間次第ではやや怖いですけどね、傭兵側も。即ダウンだけは避けたい。肘当てを使ってゲートへ向かう傭兵、いたって成功。この確実な時間稼ぎによって一人脱出は確定したでしょうか。そうですね、ハッチはかなり遠いですから、うん、もうここはできるだけ離れてのダウンを徹底となりました。まもなくゲートは開放。アンフォーエバーレパ、まずは同点の一手放っていきました。3人釣り取っていきたいと。人格特質はゲームが始まってからの確認。危機一髪の採用は一等航海士と航空エンジニアに入れる余裕があるかどうか。ちょっと工場配置してるのを見ると、まあ、積んでるのかなと思いますが、そうですね、若干そのチェイス量が弱めの分工場に配置した形でしょうね。第2ラウンドの後半戦、アクシズウェーブからリアゼの夢の魔女、伊藤航海士を横目に見ながら航空エンジニアを探しに向かいます。ただエンジニア離れるの早かったですね。いや相当警戒できてましたね、やっぱりスポーン選択の、まあ、時点で、まあ、航空エンジニアが追われる可能性があるっていうのはもう本当に可能性として念頭に置いていた動きですよね。戻ってきた中央、伊藤航海士早めに気づいていきます。巡視者主体から放つか、まずは規制を入れてオリジナルが自動追尾止まってしまいました。一等航海士と距離を取ってオリジナルの巡視者見えていない。これはもう勘で当てるしかないが噛みついた。そして規制が綺麗に自動追尾歩いていってました。ダメージペースとしてはかなり早めの一撃、まあ、やっぱりその催眠としても1回目だったんで、まあ、そんなにその現在地その見えてるの位置のズレがなかったので、はい、まあ、巡視者噛むこと成功しましたね。ここからはオリジナル、まあ、この主体の巡視者をオリジナル1匹でダメージに変えていく必要があるリアゼルです。板の間でどっち行ってもいいよって言ったらハマっているか。ハマってしまった。これはアクシデント。スリムな体でもハマってしまうことはあるんです。あ、そんなことあるんですね。この板間に立つことによってどっち行ってもいいよっていうのにしたんですけれども、それがあだになってしまいましたか。なるほど、これかなり厳しい展開ですか。その巡視者としては1回分無駄にしてしまった形ですもんね。本来のプランとしてはもうここ主体の巡視者でオリジナル一撃が可能性だったが、ただ読み合いで
沈めていきました。伊藤豪快シュアダウン、十分な時間稼ぎとはなりましたね。いやそうですね、まあ、ラップ橋ダウンっていうのもあって、まあ、解毒圧としても、まあ、ここから新規を着手するサバイバーとしては、まあ、解毒圧かかりにくい解毒を選んでいくってことができるんですよね、ここから、はい。うん、でまたその今回で言ったらエンジニアの危機一髪も積んできてることから、まあ、割と安定した立ち回りがここからサバイバーできていくのかなと思いますね。さあ対空で一撃かわして安全にスマエまで、これは救助狩りはできない。そうですね、まあ、あのタイミングで食らっていれば、まあ、結構救助狩りだったんで、はい、まあ、一番いいタイミングで対空使いましたね。読み合いを制してエンジニアに1ダメージ。ただダブルダウンは絶対欲しいところでしょう。そうですね、これ解毒圧がもう全くかからない状態に今なっちゃってるんで、これダブルダウン取らないと本当にあの、はい、もうこのまま通電ですからね。リアゼの魔女はここからが怖いというのも一つ真実としてあるでしょうか。うん、そうですね、まあ、やっぱりその、まあ、このまま順当にいくとまず4通電してしまうっていうところで、まあ、しっかりとそのプランを再構築して、まあ、いかにここからサバイバーを崩していくのかっていうのがリアゼの立ち回りの見どころでもあるわけですから、はい。心理学者航空エンジニアに感情転移を、試みましたがハンターの圧によって中断。まあ、いいですよね。使わされた形になります。それで心理学者の解読というのも多少手が止まっていたわけですし、ここで中断させたのはかなり大きいですよね。アンフォーエバーとしてはここから落ち着いて立ち回っていきたいですね。椅子に判定、これは打ち抜きを狙っていきたかったところでもあるでしょうか。ダメージは心理学者、解読の手は止まっていますが、全体負荷も心理学者によってさほどかかりきってない印象です。そうですね、まあ、ただその特質変更権がまだあるので、まあ、通電前にあの鬼没などで一等航海士を飛ばし、まあ、仕留めて飛ばし切ることはできるんじゃないかなというような進捗ですよね。まあ、チェイス能力ももうないですからね。入り込んでその読み合いで沈めてきました一等航海士、これにて飛び。骨董賞が粘着に来ています。そうか、骨董の粘着が、まあ、ただ巡視者がフルタイム開けて帰ってきてるので、まあ、なかなか粘着もしづらい。タイミングもドンピシャ、噛みついている隙に持ち上げたが、おろしは間に合っています。フライホイール、神は回避できていた。2度のおろしがどう出るか。3度目でもがかせて、ただ打ち抜いたのはハンターでした。いや打ち抜きうまいですね。ショーはクールタイム中、どうすることもできません。矢瀬の対応冷静でしたね。いやそうですね、ここ焦って骨董賞に壁されてしまうってことがあれば、はい、もう本当にもうこのまま4人通電っていう可能性も相当高かったんですけれども、ここしかない、ここ打ち抜くしかないっていうところでしっかり打ち抜くっていうね、非常に高い対応力見せました。2回賞を受け切ってから3度目は食らうっていうのも、まあ、もがかれない、そうですね、一つのいい手段ではありましたしね。ちょっと椅子が近いとはいえ、なかなか怖かったですからね。暗号機2台が回っている、これを守りきるのは至難の技。アンフォーエバーとしてはこのまま通電まで向かいたいところです。アイテムの消費というところもちょっと不安が出てきていますからね。うん、そうですね、まあ、ハンターとしてはなるべくこれもう解読、全体圧をかけにかけてアイテムを使わせていきたいですよね。通電までにオリジナルを引き連れて向かうは航空エンジニア。残っている飛行機具一つを使用させにかかります。板はない。まもなく距離は詰まった。主体の巡視者放っていきました。一度これ釣りシーンは入れそうですよ。いやどうでしょう、回避できるか。この巡視者回避しきりそうじゃないですか、この板の状況からすると、一度二度の神は回避、三度目も回避。ああ寸止めできましたね。琴翔は無傷状態。しかもこれ心理学者がもうゲーマイ待機状態なので、はい、まあ、ここをその心理学者がもうゲートにいるまま骨董賞の単独の状況で上げることができてしまうと、ゲートの買い物スピードというのも早いですよね。3人通電を選択していきましたサバイバー。両ゲートに散らばっている、これを止める術はないが、より良い結果を持ち帰りたい。特質の変更権もある。鬼没でまずはエンジニアのダウン。反対ゲートから2名のサバイバー脱出はおそらく叶うでしょう。ハンターに釣りサバイバーに逃げ、引き分けの結果アンフォーエバー、欲しかった結果はしっかりと
持ち帰りました。これにて第2ラウンドセットを獲得したのはアンフォーエバー。はあの強い位置でピエロがいつ来てもいい位置で待機してたいんですけど、はいはい、一生解読触らないわけにもいかないんで、うん、まあ、もうそろそろいいだろうっていうタイミングでね、解読したいサバイバーですから、 そこを狙っていくと、はい、第3ラウンドの前半戦、全くの同点から、まずリードするのはどちらのチームでしょうか。アクシズエバカカカの同騎士、パーツを集めて全てのパーツをつけていきました。探してますね占い師。推進機を拾って占い師を探すというよりかは、いや探しているか、少し圧かけながら、ただパーツを集めながら向かっていくのはやはり一等航海士でしょうか。解読を回し始めていたタイミングです。 27% ということは、まあ、揺れはしたんでしょうね、もう今。そうですね、うん、今この直線でここに向かってくるタイミングで揺れが確認できたので向かってきた形でしょうね、はい、ただ隠密の姿勢はすでに取れていますよ。ですね、見つけられるかどうか、ちらりと映ったかどうか、ロケットダッシュは止まっていきました。そうですね、まあ、これ一等航海士側としても見つかったと思って、まあ、回収時を使ったんですけど、どうでしょうね、見つかってたのかどうか分かんないですけど、まあ、ここは、そうですね、うん、無難に、まあ、ただその回収時を使って少しチェイスを最初の一撃までを伸ばしていきたいっていう判断ですね。いやこれ一等航海士のルート良すぎますね。これ紙一重で当たってない。あー、捉えていった、一等航海士に1ダメージ。鬼没のクエルタイムはすでに上がっています。まあ、ただもうすでに、まあ、解読で言ったら1台目は上がろうとしているので、この鬼没ちょっと怖かったですけれども、まあ、光る可能性もねありましたけどね今、まあ、これが熟練のハンターの鬼没でしょう。一等航海士のターン、まあ、使い取りちょっと見ていたんですけれども、今のこの無理やりの鬼没だったからこそつけられなかった、まあ、ですね。やっぱりそのここだっていうタイミングで占い師をつけたいんで、逆にハンターは、うん、ここは警戒しないだろうタイミングで鬼没を使いたいんですよね、はいはい、ただやっぱりその光ってしまうリスクとかもあるんですけれども、しっかりと当てていきましたね。勝負強さ、キャラコンの能力の高さですね。一等航海士危機一髪が一つ潰れはしましたが、応援団が今回採用しています。9割できますかね、船上から降りて救助の姿勢には入っていますが、これ中間位置で見つかってしまうと少し厄介です。うん、パーツが枯渇している、枯渇気味のハンターでもありますが、応援団がそろそろ視界に入る頃合いでしょう。ね、ただこの位置であれば、はい、コブを使って、ね、コブで強引に椅子まで近寄って救助自体はしていけそうですよね。あ、黒もある。あ、まあ、早めの使い取りになりましたね。一等航海士アイテムは使いましたがダメージ、一等航海士は飛びとなります。しっかり打ち抜きましたね。まあ、結果ドリル入らずのサバイバーになった、立て直しで時間かからない、確かに無傷状態が維持できたってことを考えるといい救助にはなりましたよね。そうですね、ここで袋つけた意図としてやっぱりそのドリルで、まあ、負傷して立て直し時間かかるっていうのも嫌がった形でしょうね。まあ、救助された後一等航海士殴るしかないんですが、そこでドリルも消費することになってしまいますし、結果いい使い取りにはなっているでしょうか。結構全体的にもまあ残り2台も回りつつも、はい、まあ、守られたとして新規もまあそこそこ回ってるので、まあ、解読3人通電自体結構目指していけそうな進捗ですよね。 ETC 側占い師の姿を捉えていきました。早めに小屋に寄って、まあ、でも一発は入るフラホお止めていきます。ただどうでしょう、イサまで間に合うかどうか読み合いですね。ダッシュを止めた、次の板までも間に合うか、さすがに間に合わせてはもらえませんでした。ただこのチェイスだと袋たまりそうですよね。確かにヨーラもまたハンターの動きを見ながらのチェイス、その能力に長けていますからね。海辺を回していた応援団のもとへ、相性としてはハンターに分があるが、そのクレタイムは上がっています。この応援団の強さというのがやっぱり、まあ、ここで追われたとしても、まあ、結局無限アイテム系なので、はい、まあ、そんなに消耗といった点では少ないんですよね、はいはい、まあ、その分ダメージはちょっと通りやすいですよね。読み合いを制しての応援団はダウン。今回ハンター左下人格引き止めるもしっかり採用されておりますので、通電後の逆転というのもまた
サバイバーは警戒しなければいけないところでしょうか。船上の暗号機ラスト1台を回しにかかっているのは占い師、救助には曲芸師が待機しています。そうですね、まあ、結構いろいろ回ってはいるんですけど、結局この今から船上新規ってなると、あーこれ鬼没で、あーっと燃焼爆弾は当たっていますが1ダメージは通っています。いやただ燃焼当てたのいい判断すぎますね。これ救助狩りされてもおかしくなかったところをなんとか乗り切った。いやここ鬼没で行って、確かに、まあ、燃焼さえ食らってなければ、はいはい、ダッシュで追いついて救助狩りだったので、燃焼爆弾当てた判断良すぎます。警戒できていたということになりますよね。いい判断ですよね。はい、あの中間距離の鬼没の一撃が警戒できていた燃焼爆弾ということですから。ただこれ応援団時間稼ぐのかなり難しいですよ。ですね、これ板当てるしかないか。いやーハンターが気づいているだろうと倒さなかったところ、ダメージは入っていきました。そうですね、今のはなかなかその応援団としても悔しい攻防にはなってしまいましたね。当てが外れたなと。寸止め待機は完了しています。ロケットダッシュを使っている以上一逃げの可能性は出てきているか。そうですね、まあ、1対9としてももうあの半分以上どちらも消費しているんで、まあ、このダッシュを食らったとしても、はい、プライムリー使っていきましたね。使いましたね。気持ちはありません。ハッチが遠い。ロケットダッシュはただこれから一撃受けても大丈夫と。ため攻撃は届きません。がたまりますよ、もうすぐロケットダッシュ1はたまった。あとはハッチにかけるのみ。ただこれロケットダッシュのどうでしょうね、本当に絶妙じゃないですか、駆け引き次第ですよ。使い取りを使っていきました。いやーちょっと届かないか。いやー窓枠まであと少しだが、さすがに届かなかった。引き止めたカカカの4釣りです。アクシズウェーブが大手をかけました。ここで4人釣りが必須となりました。アンフォーエバーレパ、またしてもその成果持ち帰ることができるのか、耐えられるかアクシズウェーブ。ハンターはレパのハシ、ハリン、まずはオフェンス策的ですね。隠密から入っていきますね。この確実な時間稼ぎというのは本当に大きな効果をもたらします。そうですね、まあ、結局距離を取ったところで大して距離は取れないので、うん、ビル相手には隠密の方が刺さるんですよね。ただ結果出てきている航空エンジニア、ターゲット絞ることはできています。そうですね、まあ、あとはもう本当にこの戦士の1本目の付与がいかに早く行うことができるかどうかですよね。入っていきました1本目入りましたね、まあ、今回傲慢作用でないので、このまま車輪形態のままもう1本入れていきたい。2本目入った、早いですよこれ。今回人格は危機一髪採用の航空エンジニア、体育を使って飛行器具で距離を取っています。そうですね、やっぱりその科目で速ダウンだけは避けたかったのでしっかり初手から体育使って、まあ、確実にかわしていきましたね。ただそれでも鬼没がクールタイムまだ上がっていないタイミングだったので、ハンターとしてはそのスキル2つを使ってくれたというのは決して悪いことではないそうですね、でしょうか、うん、もうこれ以降体育は使えないので、おーっとにゃんのタックル。ただ1ダメージは入りました。いやこれ板感で食らっていて板当てまでいけていれば、はい、うん、かなりそのオフェンスとしてはいい粘着だったんですけれども、ちょっと狙ってもいたでしょうしね。そうですね、1は見えているが航空エンジニアあえて安易に鬼没は使えません。飛行機具はもう一つ科目を確実に避けていきます。これだけで時間稼ぎとしてはもう十分になりますからね。そうですね、でやっぱりそのオフェンスに、まあ、ダメージ入ったんですけれども、まあ、航空エンジニア危機一髪採用っていうのをおそらくは、まあ、だーっと一つ読み合いを制した。まだ伸ばします。いやここ入れたかったですね、結構ギリギリまでハンターも耐えたんですけどね。うん、砂が一つ読み勝ちました、まあ、ただこれここでダウン取れるの で、はい、これ以降はもうあのチェイスを伸ばす手段としてもないですからね、うん、やっぱりあのままあの負傷したオフェンスを追っていってもボールがまだある状態で、はいはい、かなりの高い確率でフライホイールもありますから、まあ、この航空エンジンを追い切る判断非常に良かったと思いますね。患者の到着が早いですが、そうですね、見えてはいないですか、まあ、指名手配今回オフェンスについたということで、うん、これ患者についていればもう車輪系でならずに即殴りいった可能性もありますね。椅子を触って無傷救助、選手も付与されずの救助となりました。
もう一刻も早くハンター目線って存在感が欲しいじゃないですか。そうですね、それをさせないいい救助ですね。まあ、ここでそうですね、まあ、2回以上殴ることができれば存在感も貯めることができるんですが、さすがに難しい。まあ、できるだけ離れられないようにオフェンスの粘着ポジションに行かれないようにというふうにはしていましたが、ただオフェンスは到着しています。ニャンの粘着シーン、科目は回避、いつでも駆け寄れる。ここでオフェンス、あ、ボールを使って若干オブジェクトに詰まって距離が詰まったので、今のはボールを使わざるを得ない場面に なりましたね。ボールを使って下ろした。さらには肉壁まで成功させていきます。存在感はマックス、独自のクールタイムは間もなくとなりますが、ここからレパに必要なのは全体負荷でしょうか。そうですね、もうこの連着が成功してしまった時点で、もうこのまま順当に進めていっても絶対に通電はされてしまうので、ここは全体圧に切り替えて崩すしかないですね。特質異常になってますね。あ、本当ですね。まあ確かに進捗を遅くしてどうにか逆転のチャンスを探すという戦略を取るしかなかったでしょうか。そうですね、まあ、それに対してサバイバーも絶対無理はせず、まずは立て直しから入ってっていったところで、まあ、慎重に動いているので、まあ、なかなかここから崩すのも難しいですよね。ノーカンシのチェイス、アットのチェイスです。いや、ここはもう当たらないですね。このポジションの強さというのもあり、同系の1本もみ、さらには板の読み合いも制していましたが、ハンターが最終的に 1.5 ダメージ。暗号機は残り2台、うち1台が 55%、 もう1台は 30%。 小屋の暗号機を見に戻りますが、さすがにこの窓枠追い切ることはできないですね。まあ、エンジニアが解読を回さないという判断もね、素晴らしいですね。崩しきる手がかりというのが、ないですよね、ハンターズの現状としては。エンジニアのダウンが取れればまた一歩近づくんですが、オフェンスは回避、ボールを使って次の板へ。今のレパの人間形態になるタイミング、ポジション完璧でしたね。あれ、板当てを誘発してましたもんね。ギリギリ当たらない位置で誘いをかけてました。ただはよくフライホイールで反応しましたよ。フェースのダウン、ダウン放置から盤面を崩していきたいが、ノーカンシモラン異常をかけて、ただ解読の進捗1台は間もなく上がります。時間的な余裕はもうハンター目線ほとんどない。ないですね。今この時崩しきるしかないというシーンでもあります。まあ、こうなると今度は今まで隠密していたエンジニアが危機一髪を携えて救助に来ることもできてしまうといえばできてしまうので、まあここで速攻で救助狩りすることができれば、でもまだ通電しないので可能性ありますよ。1本目が入った。いや、ただ2本目が入った。ここでダウン取っても救助には向かってますね。だから野菓子は起こされました。エンジニアはダウン、解読はこの間一切回っていませんから、そうですね、かなり振り回すこと自体はできている。あ、どうだこれ、救助が間に合ってない。今回フライフェイルはございません。救助さえできれば危機一髪だが、危機一髪発動、オフェンスのダウンを取り切ることはできました。いや、この間回ってますから ねこの解読圧に行くのが間に合うかどうか。いや、ただ場所が遠すぎる。いや、小屋ですか。救助シーン挟んでの通電するしかないが、さらにはエンジニア釣りたかったが釣れず、いや、サバイバー4人釣る。ETC から通電していった高校がラストチェイスになるでしょうか。高校が追われるというのもいいですよね。今まで追われてなかった、初釣りだしアイテムも残っているし、科目も避けながら、ダウンはギリギリ取ることができましたが、ただゲートは解放されました。アクシズサバイバー4釣り回避、まずは2名の脱出が確約されています。3体ゲートを開けている脳幹視もこのペースで脱出まで持っていくことはできるでしょう。ともすれば4逃げまであるかもしれません。脳幹視ゲートは開きました。患者は気遣い性が残っています。
脳幹視は脳幹、顔を描いています。まずは脳幹視を追い出してという立ち回りですが、脳幹は患者、これはちょっとどうにもならないか。まずは脳幹視を追い出して、ただその間患者は起死回生を吐くことが、いやまだできない、見失いにかけていましたか。まあ、ちょっとその起死回ゲージとしては溜まりきってないんですが、ウィルが追いつくまでには起きる、まあ、あとハッチに向かうことはできるかどうかなんですが、はい、まあ、患者の位置というのも完全に特定できているかどうかですよね。いやそうですね、起死回生を吐いたエンジニア、オフェンスが脱出、続々と脱出し、最後は4逃げ、華麗に1位通過、アクシズの波は止まりません。今回オンライン開催のため試合が始まってからになります。勝てばウィナーズ、負ければルーザーズ、非常に重要な局面、この試合を制するのはどちらか。第2マッチ第1ラウンドの前半戦、フェンデル覇者オペラ歌手です。まずは占い師方面、うん、接敵はかなり早いが小屋の窓は、板は間に合いそうです。これ普段は結構救助職を担当することの多いリム瞳が、まあ、占い師で今回追われていく、ファーストチェイス追われていくというところで、はい、まあ、このチェイス力といったところにはちょっと注目したいところですよね。室外剣反射で次の板へと向かいたいが、どうだ間に合うか。空振りが何度かあり、使い取りから入っていきました。いや悪くないですよね、うん、まあ、旋回で、そうですね、あそこで袋を使わずに、まあ、しっかり旋回のみで避けて避けて袋を使っていた感っていうのは相当強気なプレースタイルだなと思いますけれども、功を奏して、まあ、結構今のところいい感じでサバイバー伸びてます。板を先倒しからさらに院内に入ることもできていますから、うん、これだけ距離取れたとなる、しかも脳幹視と顔を合わせることもできたと、そうですね、いうところでアドバンテージはサバイバーにあるでしょうか。まあ、このまま、しかも院内でチェイスするのではなく、しっかりと速攻で院外にまた出ていくことによって、これ脳幹視の解読の遅延というのもほぼかからず、はい、迷惑をかけずにチェイスを完結させることができているんですよね。で顔はもう来てもらうというよりはもう見せに行くといったようなね、そうですね、うん、自分から会いに行きましたね。いやこのチェイスルートの選び方によって解読かなり早いですよ。さらには今回ハンター異常採用ということで、あそうですね、これ打ち込みに行けるかどうか、マップ中央の暗号機があったのは救いだったか。いやこれそうですね、まあ、この初手脳幹したことによって、でこのちょうど、うん、新規の解読1台残り 86% だった場所での脳幹だったじゃないですか、はいはい、めちゃめちゃ一石二鳥 の、はい、動きにハンター目線としてなってしまった感じはあるですね。そうですね、うん、ちょっとちょうど行くついでだしっていうような動きになりましたもん ね、 ですね、ちょっともったいなかった気がしますね。救助シーン挟んで、まあ、その間に上の院内の解読は上げてしまいたかったところかなと思いますけどね。さあ占い者2釣り目となりました。危機一髪はまだ2枚残されておりますが、救助に向かうかどうか、脳幹視が救助に向かいます。室外剣反射から空振りを誘発、わあいい読み合い、時間を稼いでイスマに到着、救助は成功、危機一髪が発動です。ちょっと逃げていく方向的にはもう一緒の方向なので、ちょっとそのダブルダウンなども怖いなと思ったんですけれども、はい、まあ、占いが壁をして、うん、まあ、しっかり脳幹視は、一発の負傷のみで離れていきましたね。そうですね、ちょっとサバイバーとしてもヒヤッとしたシーンだったかもしれません、うん、まあ、その壁をするしないみたいなちょっとあったかもしれないですけれども、さすがに上がりきらないというところで、まあ、回復の進捗的にはやっぱかなり回っていたようなところではあったんですが、うん、そうですね、まあ、やっぱりちょっと異常が強く刺さってきているような状況ではありますね、はい、うん、でここからまた特質のクールダイム上がるので、まあ、もう一回打つこともできるし、特質変更することもできるしといったところで、中央の暗号機 67% は依然として残されている状態。ただこれサバイバー目線、中央に異常を打ってくれるんだったら別にそれはそれでいいしっていう、いやそうですね、ところですよね、はい、でもうそれに備えて新規を早々に回し始めているので、はい、まあ、ハンターとしてもそれを分かっているからこそ異常は打たないですよね。さすがに中央異常を打ったところで結局守りきれるかというと、はい、おそらく中央回りきってしまいますから、それよりもダウンを確定させる特質温存というところで脳幹視のダウンです。そうですね、
で、まあ、新規の解読にかなり近いところにダウンにはなったんですけれども、はいはい、まあ、割とこれが逆に刺さって、まあ、実質本命の院内が相当回ってるんですよね今。ちょっとまあポイントとしてあるのが脳幹視仲直りない点、うん、確かにこのまま通電という選択肢は取れず打ち抜かれ続けると下手したら脳幹視のダウン飛ぶというところもある、そうですね、のに対してエンジニアの危機一発、うん、まあ、危機一発中にまあそのつけるとか、はい、うん、まあ、何かそのちょっと工夫は必要ですよね。これもこのまま脳幹視殴らせて通電の選択になりそうですね、うん、まあ、もうこの時間危機一発の時間を最大限に使うんであれば、もうこのまま通電というのが一番いいですよね。ただハンターも当然それが分かっているエンジニアを追いにかかります。飛行機具は一つ、飛行機具でどれだけ伸ばすことができるか、入れ替わった3回目窓枠は間に合いません。エンジニアが、あ、ただ脳幹ギリギリ、あ、そうですね、あ、そうですね、セルフ脳幹が入ってましたか。はい、セルフ脳幹ができているのが強いですよね、うん、確かにそうですね、危機一髪でダウンとはなったものの、うんうんうん、ただこうなってしまうとハンター目線ゲートを守りにはいけない。はい、脳幹視を探しにかかりますが、うまいこと入れ替わったか。いや、位置いいですねこれ、瞬間移動、もうぜ、うん、これ瞬間移動して、うん、まあ、この速弾取れるんですけど、その代わりじゃ球場間に合って、いや、これ追走が戻るか、いや、追走さすがに、うん、殴った硬直などの時間もあるので、まあ、そんなに椅子近くには戻れなかったので、これ救助自体できますね。いや、いや、行かないか。ちょっとさすがにリスクが高すぎますね。そうですね。いや、追走本当あと1秒で消えていたんですけれども、庭師と、ダウン取る速度が速かった。読んでいるのを監視のだ。これは4釣りも見えてきた。片田庭師は起き上がりました。そうですね、庭師起き上がってゲートから脱出はできるので、ええ、1逃げは確実なものとしていきましたサバイバー。いや、さすがに今戻って庭師釣りに行くっていうのも8近かったですからね、うん、おそらくタイミング的には引き分けの後半戦で3人釣りを返したい小民。火力重視の夢の魔女ピック、脳幹視の姿は見えたか。院内から離れていく動きを見て追う判断となりました。ちょっと嫌なポジションで捕捉されてしまった脳幹視だと思いますね、これ結構早めの一撃。うわ、怖い、乗り越えていきましたね。さすがに振ってこないだろう、間に合わないだろうというところ、ただ読み合いを制したオリジナルの一ダメージ。いや、これはかなり、うん、まあ、強気な板突っ込みではあったんですけれども、功を奏して相当早い段階での一撃になりましたね。これ今回人格見ていただきたいんですけれども、フライホイールゼロですよ。あ、本当ですね。かなりオペラ歌手警戒していた、うん、まあ、編成でこれだけ魔女目立ってるからオペラ歌手来るだろうっていう読みを、まあ、見事かわしたハンター側にはなります。いや、そうですね、やっぱりそのバンピックの時点で、まあ、一つその匂わせてはいたのでオペラ歌手を、っていったところで一つ読み勝ったのが、まあ、ハンター側だったのかなと思いますよね。スカイドリオリジナルで殴って回避となりました。挟み込みを狙っていく、規制は障害物に阻まれましたが弱い板での駆け引き、オリジナルも到着、またしても入り込みます。いや、全部読み勝っていってますよ、強気ですね。強気です。まあ、あの位置だったら確かに板を倒されたとしても規制からの一撃って狙ってけた、まあ、そうですね、まあ、突っ込み毒っていったところは確かにありましたね、かもしれない、はい、まあ、ここはたまらず、まあ、セルフ脳幹ですよね、はい、まあ、そのセルフ脳幹することによって、今あの占い師が回している解読に対して圧がかけづらくなるっていったところもあると思うので、確かに、まあ、ここはもうセルフ脳幹するしかないかなと。新50を持った空軍が寄ってきています。うん、1度目の神は板を倒して回避、2度目は室外剣反射を発動させて回避、3度目の板までギリギリ届かず。いや、惜しくもですね、まあ、板倒しなどで巡視者の噛みつきをキャンセルできていれば、はい、うん、間に合った可能性はあったんですけれども、これフェンネル目線、信号銃を使ってまでもやっぱ成立させていきたかった巡視者回避、いや、そうですね、だということを考えると少し苦しい展開ではありますか。はい、脳幹視が2釣り目、
まあでもこの時間稼ぎによって占い師の暗号機が上げきれそうなのは一ついい点ですね。いやそうですね、まあ、あのままあのセルフ納棺せずにあそこで釣られていればもっと解読がかかっていたので、隙をついた古文、使っての応援団の救助でしたが1ダメージ納棺しはだ。そして応援団が占い師の引き継ぎに行こうとするところをまあしっかりと守っている形なんですかね。まあただ 98% はもう守りようがないですよね。はい、そうですね。まあ、いつでも上げられるっていったところでもあるんですけれどもね、まあ、その裏向きで異常にするとかでない限りはですね、はい、ということで応援団も無理はせず引いていく判断です。まあ、ダウンを取られるのだけが一番まずい。いやそうですね、間違いないですから。もう間もなく応援団のコブは2つ溜まります。納棺師は飛び盤面3人状態となりました。解読としては結構回ってますよね。もうこのまま通電まで持っていけそうな勢いではありますね。解読早くないですか、なんかすごく。あんたはこの占い師が正面ゲート側の1台を上げ切られないように、その前にダウンを取る必要が出てきますね。乗り越えてもう寸止めですもんね。あと1台到着までがちょっと、引き継ぎのための移動に少し時間かかるか。正面のゲートに向かっていく、まあ、真反対の暗号機を回していた空軍だった。痛い読み合いを制しました。いやここ制したことによって通電待機自体はしていけそうですね。これ全体負荷、無傷の空軍が暗号機向かっていることを考えれば通電までは持っていける。さらにはサバイバー全回復と、規制の解除だけしていきたいですね。そうですね、すでに信号銃は使い切っている空軍です。一撃規制から受けて、あということはかなりもうここは上げ毒ですよ、ね。3人通電となりました。鬼没で空軍の弾、ユンピーの規制がまだ残されていますが、これはもう寸止めまでいってるんでしょうか。あ、いってそうですね。そうですね、はい、ここでゲートを強気に開門するということはもう規制自体は寸止め、フェンデルサバイバー脱出の準備は整いました。急いでオリジナルをゲートに向かわせますが、ギリギリ届くことはありません。ゲートは開放、占い師応援団脱出して逃げ、第一ラウンドけれども、ただ発射はもう本当に初動のサバイバー の、あの初期スポーンの位置の、はい、理解度が半端じゃないのでまず無理でしょうね、はい。さあ極芸師へと向かっていくフェンネル、覇者の血の城、とにかくやっぱり極芸師はもう狙われることが分かってますから、もう本当にその初期位置から、ただ移動してこうなると極芸師にも分があるぞ。あ、いい、はい、通路への入り込み方をしましたね。鏡は帰ってきたところ、ギリギリ届きません。いやこれ1回の鏡まず回避できたの素晴らしいですよ。まあ最初の1枚当たらなかっただけでだいぶ心の余裕はできるでしょうから、そうですね、まずはこの1枚回避することがもうどれだけ大変か、そしてどれだけ大事かっていうところになると思うんで、入れ替わる形、攻撃の振りを見てからとしたかったところでしょうけれども、逃れることはできません。1ダメージ、ただ、まあ、しっかりと鏡出てからの時間を稼いだので入れ替わりはさせない、まあ、鬼没のタイミングをずらすことはできそうですね。鬼没をなるべく遅らせるためにここは燃焼爆弾を使いつつも距離を取っていくと。フライホイールの採用はなかった極芸師です。いかがですかファーストチェイス。いやそうですね、まあ、極芸師のチェイスとしては、まあ、非常に素晴らしく覇者マリーを対策していたと思うんですけれども、まあ、それでも鬼没残してこのスピードでダウン取ってくるのが覇者マリーの脅威っていうのを感じますよね。まあこの固形村でさえなかったら3人通電以上は安定して取れるんですけれども、ここから崩されかねないのがそうですね、なのでまあサバイバーとしては1台上げた後新規どこ回すかで極限値どこでダウンするのかっていうのも非常に大事になってきますね。これを使って、まずはそうですね、ちょっと椅子前の恐怖駆け引きもねあるかなと思いましたが、まあ、ただまあ血の城というのはまあ攻撃のフリーというのはかなり遅い方なので、まあそこの恐怖駆け引きにはせず、うわー出ていきました、ダブルダウン、傭兵も肘当て使いたかった
ったんですけれども、まあ、そうですね、まあ、その締め手配が傭兵についていたというのも、まあ、かなり不運な点ではありましたよね、まあ、その点、まあ、その救助自体4割で、はいはいはい、まあ、かなりうまく救助していたと思うんですけれども、はい、うん、まあ、惜しかったですね、肘当て、はい、伸びていれば、ね、まあ本当に締め手配がなかったら位置は見失っていたところでしょうし、これは救助は向かわずの判断ですか、まあ、探行者見つかっ、いや向かいますね、さすがに結構シビアな時間帯になってきてますよ、結構そうですよ、まあ、磁石があれば無理やりというところでしょうか、これ怖すぎませんか、こー恐怖の一撃、やはり不安はありましたか、そうですね、まあいろいろその探行者の中でもすごく凄まじい選択肢いろいろ頭の中にも駆け巡ったと思うんですよね、まあ、磁石が構えていましたし、あれってもうフェイントですもんね、いやそうですね、まあ、正直その磁石を投げて、まあ、ちょっとブイーンみたいなことをやっていたらその時間で、はいはい、虚偽石飛んでしまうっていうのはもう時間帯でもあったので、はいはいはい、うん、もうその磁石を使うぞみたいな感じを出しておいて、救助するみたいなね、僕やっていたんですけれども、ここぞというところで恐怖出していきます覇者、磁石の補助が入るが傭兵のだ、いやこの判断素晴らしいですね、この鬼没でここを抜いていく、で、まあ、もしかしたら硬直下死の可能性もあったので、これ炭鉱に逃れる術はないでしょう、マップ端に追い詰められた炭鉱者、血の女王が薙ぎ払っていきます、いや強気ですよね、救助シーンでは絶対ダブルダウン、しかもこれも傭兵戦闘後遺症重なりに重なってますから、はい、そうそうなかなか起き上がれない、そうですね、起きたとしても、まあ、炭鉱者2釣り目このゲージの進み具合の状況で、まあ、起きて、はい、じゃあ1台新規ですからね、でダウン位置も大体分かっているので、炭鉱者即回復となっていますが、フライホイールがない以上もう逃れることはできないでしょう、そうですね、まあ、この磁石を当ててなんとかするしかなかったんですけれども、まあ、それはさせてくれない覇者の間合い管理ですよね、はい、このシーンがあるだろうということでこの血の女王採用になっているでしょうし、こうなると1、2弦をいかに取るかが未遂の課題になります、傭兵の鏡肘当てで今度は回避だが逃れることはできるか、この鏡から逃げ切ることができないと起死回生吐いているので、もうあとはバーメイドを追うだけという状況になってしまいますからね、なんとか回避、うん、ただまだ時間としては足りません、瞬間移動のクールタイム上がりました、アジャとしてはまだまだ時間に余裕があるので精神的にも余裕がある状況なんですよね、そういう時って駆け引きもまた余裕の、そうですね、結果焦りというものが生まれないので、ミスもまたなくなってくるでしょうか、傭兵のダウンを取って瞬間移動でバーメイドのもとへ、左上人格のバーメイドは室外犬反射からフライホイールとの駆け引きが生まれるか、鏡入れ替わって少なくとも時間を稼ぎたい傭兵は起死回生がただもうない、そうですね、なので失血死ゲージを溜まりきってハッチ焼くまで稼ぎ切るっていうことになるんですけれども、まあ、かなり難しい、もう逃げ場がありません、バーメイドのダウンから4というとそっちの狙いの方が強くありますかね、うん、本日第2マッチミスユー VS フェンネル、勝てばウィナーズトーナメント、負ければルーザーズトーナメント、その決着はここでつくか耐えるか、ツバッチの芸者です、4釣り必須、ここまずはスティの読み合いですよね、担当者しっかりとハンターの動きを見てから動き始めました、十分距離は取れています、磁石は現在1つ、アゲハも安易には放ちません、監視者、なるほど、船中チェイスをもう完全に想定しての動きですね、磁石スタンは入った、この後切な折り返していきました、少し奥に出しすぎたところはありましたかね、
使い取りで一撃目、この駆け引きはハンター側が制したと言ってもいいでしょうか、うん、まあ、磁石ももう使い切りましたからね、あとはフライホイールがあると。駆け引き抜けた、フライホイールも待って、ま、しっかり待ちましたね、駆け引きでいうとツバッチに軍配が上がります。タンコ今アゲハ拾えましたね、はい、うん、拾えたので、まあ、刹那止めることもできると。ただそれでもこれもう詰みじゃないですか、まあ、ここはまあ芸者は抜け、ああ止めた、止めましたかね、今止まってしまったか、まあその判定が炭鉱者側に入りましたか、あおそらくそうですね、あの下にアゲハあったんですけれども、あの炭鉱が拾ってるアゲハの方に入ってしまったので、あの止まってしまったように見えますね、あの炭鉱者がまだ空中にいたので。さらに旋回で伸ばす M 子、限界値です。いやーうまい、駆け引きがうまい、いやまだ読み勝つ、読み勝つ、ここで読み合い選手とツバチではありますが十分な時間稼ぎとなりました。いや十分ですね、このペースだと4人釣りというのは何かきっかけがないと。そうですね、もうよっぽど救助狩りとかがない限りは、なかなか厳しいと思うんですけれども、まあ、最悪、傭兵が今からダブルダウンしたとしても、通電自体はしていけるような進捗ですよね。4人釣りのために何ができる、ダブルダウンは少なくとも欲しいが、ここで救助に来るのは傭兵ということで救助狩りはまずないですからね。そうなんですよね、セカス判断1ダメージです。ダブルダウンは狙いたい、肘当てとの駆け引き、いやもうそうですね、今切断をしたとしても肘当てで距離を取られる板の読み合い、切断の位置もしっかりと見切っています。まあ余裕もまだうまかったですね。そうですね、鱗を拾いたい動きに見えますが、ちょっと鱗の位置が板から若干遠かったので、はい、拾いに行っていては、まあ、板掛け引きに持っていけないといったところで拾えなかったですけれども、まあ、まあ相当伸びましたね、そうですね、セカンドとしても。しかも加えてこれ通電後の鱗まで、もしかしたら考えているかもしれない、確かに確かに温存というね、あの鱗を拾ってからもうすでにそのゲージというのはたま、減っていくので、はいはい、うん、しかもフライホイールもね帰ってきますから、もう帰ってきますから、これ通電後もね相当強いですよね。まずは教授1ダメージが入りましたが、通電準備はもう少しというところ。ここで磁石を使って、まあ、そうですね、はい、もうあとは、まあ、解読残り 15% 上げるまで耐えたいと、うん、ここでだから強気なのがやっぱ鱗をまだ拾わなかったんですよね、駆け引きなかなか倒さない M 子に対して引き打ちで対応していくツバッチ、特質を変えますがクールタイム中、残り1台はの、現在 85%、 この暗号機ですか。そうですね、あそうですね、なので、まあ、まだそうですね、何かその崩すことができれば、しかも負荷も、まあ、2人負傷なので、まだハンター目線可能性としてはある。特質は返ってきた。一つ問題というか懸念点としてあるのが最後のあの暗号機、はい、もうゲート目の前じゃないですか。そうですね、実質ゲート待機も同時にできてしまう、はい、そうなんですよね、まあ、時間的な余裕がない。 そしてこの今あの新規の着手してるだろうというところで占い師のところに来たこの小屋の解読というのもまた小屋ゲートに近いので、どちらの解読機で通電を選んだとしてもゲートは即座りになってしまう。まあ、通電後の即ダウンはもう必須でしょう。寸止め体験は終わっています。ステインを隠しながら1ダメージを入れようというところですが、これ占い師に使い取りためられてるのも相当嫌ですね。そうですね、まだ通電は選択しない、ためられるだけためてしまいたい。確かに、まあ、結局その1負傷でも関係ないですからね、通電後継者相手には、サバイバー3人通電です。ゲート待機はできていることを考えると瞬回道で守らざるを得ません。そうですね、ただ肘当ては残っている傭兵、いやここで鱗を拾いましたか。チェイスも伸びる、その裏で教授がゲートを開けています。これ全員鱗ある状態なので、弾いた、3人逃げも可能性は出てきています。ありますね、これ90%回ってるのがもうこれ教授なので、まあ、もうここで殴られたとしても肘当てで十分にゲートから脱出することができます。綺麗な弧を描き、サバイバー2名が脱出、あとは占い師、ゲートの解放、そして脱出でフェンネルの
ウィナーズトーナメント進出は確約となります。勝者はフェンネル。さあ、勝利したチームが、はい、来週のトーナメントへの進出が決まる運命の一戦、はい、第1ラウンドの前半戦、いよいよ幕が開けようとしています。第1ラウンド前半戦、ハンターピーターリジェクトのハンターです。最初に追われていくのは福選手のエンジニアとなりそうか、うん、足跡捉えた、鬼没のようですね、右下鬼没。ここは先に板を倒して水槽の影もあるが、ここの窓での読み合い。いや、もともとね、調光師でこのオペラとのチェイスというのはかなり練習しているでしょうから、はい、オペラとの読み合いは得意だと思いますが、ここはルート的にかなり有利を取れたピーター選手でしたね。そうですね、ちょっと飛行機が使いづらいポジションからのスタートでしたかね。そうですね。さあ、素晴らしいダメージペースで追撃していくピーター。板を先倒して時間を稼いでいきます。対空、奥行ってももう弱いですかのないので、あえて入れ違うように使いましたが、窓枠間に合わない。ここで空軍が補佐を狙いに来てはいましたが、うん、しっかりとその前に捉え切ったピーター。そうですね、鬼没もギリギリ溜まっていなかったので、乗り越えさえすればその確定銃っていうのはあったんですけれども、追走ですぐさま窓枠に行かれないように追っていったピーターがうまかったですね。はい、ただピノタ冒険家は 50% を拾い上げて離れることができています、うん、まあ、耳鳴りも早めだったし、このカーペット回してたんじゃないという不信感はピーターとしてもありそうですね、カメラワークとしては。はい、そして冒険家も危機一髪を持って近くにいますので、うん、このまま救助シーンに入りそうでしょうか。やはりエンジニアは左右を取れてましたね。呼ばれ救助成功。まあ、しっかりと冒険家も 50% を持っていることを考えると、そこまで解読も悪くはないんですけれども、はい、やっぱ特質を残した状態でこれだけのペースでダメージが入っていると、ピーターとしても4人釣りはもちろん見えていけるという形に見えますね。ここからはもう一度救助を入れるかどうかといったところですけれども、飛行器具が1あって信号銃もあるとなれば、まあ、傭兵の危機一髪込みで、はい、まあ、チェイスを信じるということもできなくはないですよね。うん、そうですね。ただ湯の丸選手が向かってくる、危機一髪は温存するようですかね。まあ、最後ね、寄せられた時に危機一髪でとりあえず離れようができるのはかなり戦略広がりますからね。そうですね。ここで攻撃硬直中の確定の銃を当てていきます。はい、まあ、これで飛行器具含めるとかなりの距離が取れますよ。はい、ただその距離すらもマントを合わせてすぐさま追いつけるオペラ歌手でもあります。そうですね、ここはもう跳躍の1ミスがかなり致命的になるんですが、もうミスせずに追いつき切りましたね、はい、完璧な影移動の精度により、ピーター選手エンジニアを飛ばすことに成功。さすがのピーターです。ただまあ冒険家の22を合わせると、まあ、約 150% でマイラピンも上がるので、はい、ここから信号銃を使った空軍が捕まるないしは冒険家が見つからなければチャンスはあるかなと思います。そうですね、かなり今、うん、ピノタ選手はこう次に追われる対象として危なかったんですけれども、はい、離れるのが早く、そうですね、見つからずに済みました、ピーター選手としてもここはちょっと運が絡むような、うん、かくれんぼを拒否してしっかりとチェイスに入れる傭兵のもとへと向かいます。肘当ては3つ残してるイチゴは素晴らしいですよ。ここの稼ぎ方重要ですよ。肘当て綺麗に伸ばしたにもかかわらず、うん、追いつくことができるピーターのオペラ。板の読み合い、これは鬼没でもダウン取られるとちょっと救助いけませんから、さらには特筆なしでダウンを確定させました、ただハンター目線冒険家の分を考えるとちょっと進捗が読みづらくはあるので、まあ、傭兵は釣っておきたいですよね。そうですね、た上で揺れている暗号系と瞬間移動。ここは耐えたい、うん、ちょっと肘当てを持っているという推測も難しかったので、ちょっと位置の予測はできなかったですが、ちょっと顔を出してしまいましたね。そうですね、肘当てで足跡が消えていましたが見つかった、はい、しかしここで一層警戒する判断。
ここで冒険家がダウン取られてしまうとこの 71% が腐る形になるので、うん、はい、解読が回らないとなると冒険家は刺してから行きたいんですけれども、そうですね、そうすると場所がバレるわけですね。なるほど、ここも隠密を一瞬狙ったんですが、やはり板へといったところに迫り来るサングリアでした。そうですね、空軍へと瞬間移動した後も肘当てを吐かせて、はい、最終的に解読を進めさせない時間にもなりましたもんね。ここで冒険家を先に釣ると空軍救助行かないという選択肢もできちゃうので、一度待って釣りますね。なるほど、4人を捕らえるという意思、もうリジェクトとしてはセットを欲しいということを考えると、やっぱりこの4釣りできそうな場面はどうしてもこだわりたくなりますね。その場にとどまり隠密をしている傭兵、そして回しに戻る空軍ですが、ここでターゲットを空軍が引いている間に傭兵が救助に向かう。そうですね、ここから冒険家がいい形で宝を拾えるのであれば、まだマイラフにもチャンスあります。ただこの回っている暗号機のそばで空軍を釣ることができました。そしてまだ救助ができてないので、この救助したとなればこの2人の位置というのもおおよそ読まれてしまいますからね。そうですね、救助したイコールその場所に2人ですから。ただそれももう読み合いだ、するしかないんですよね。このピーターが冷静に冷静にやっぱ待つので、はい、そうですね、しないとイスゲージは、まあ、その進んでしまうし、誰も回せない時間ですから、もうハンターの待ち得ですよね。ハッチ逃げ許されない、その待ちの時間、本来サバイバーにとって嬉しいであろうハンターが動かない猶予の時間が逆に首を絞めてくる。そうなんですよ。ただここでフリーになるのが冒険家ということで、この 53% の、まあ、残り 40% 分を拾えるのであればチャンスはありますが、はい、まあ、かなりここまで拾ってる印象もあったので残ってるか心配だったんですが、ちょっと触り始めたのであるかもしれませんね。そうですね、今まで 100% 分だったようでしょうか、うん、救助に迎えるサバイバーはいません。ここで傭兵追われ始めたので、もう冒険家は行くしかなかったんですけれども、もう瞬間移動ですぐ戻ってくるこのペラカシの怖さ、ピーターの立ち回りのうまさですね、はい、特質のクールタイム管理が完璧ですね。完璧ですね。瞬間移動あるうちにやっぱ他で追っておきたいっていうところですからね、ないうちに上げられちゃうが一番の事故なので、はい、冷静ですね。こうなると傭兵の失血死を待って冒険家のハッチ逃げを狙いたいでしょうか、はい、そうですね、傭兵もアイテムがあるわけではないので、うん、もはや傭兵は起き上がらずにできるだけ失血死を貯めたいですね。隠密のスペシャリスト冒険家とのハッチ逃げ勝負が始まりました。かなりこう岩の後ろという、はい、来てしまったらもうすぐにバレるという、あえての場所での隠密刺さっています。やっぱ細かいオブジェクトが多いところにこうぐるぐると回りながら隠密するのが強いですからね。そうですね、ハッチとしては北下ですかね。そうですかね、Lの方にありそうですね、わー来た、見つけた、来てしまった。これでも傭兵のダウン位置はバレてるわけではないので、はい、這いずってまだ起死回生分からなくていいですね。ハンターとしても寄せて、傭兵がいる方向に寄せてダウン取ることでもう一回冒険家を釣りに戻れるという立場ですね。まあ、北ゲートにある程度絞ってそうですね、この持っていき方は。そうですね、傭兵の位置を予想しながらという運び方でしたが、はい、再び弾を取られる冒険家。これで傭兵の方に持っていきながら目の前で起死回生吐かれたら、もう冒険家が起死回生吐くまでに傭兵を仕留めればいいですから、少しずつタイムリミットが迫ってきてます。さあハッチの位置は両者分かっている。傭兵もかなり這いずれてはいますが、そうですね、鹿狩りもおそらく入れてないので、もう本当に目視するまでは見つけづらいんですが、いや、いい位置に来てしまった。この奥まで見つけることができた。なあ、冒険家もこんだけこう起死回生も吐けないように、吐けないように連れてこられたので、はい、ちょっとまだ吐けない、今ギリギリ見えましたね。ここは冒険家まだ釣れない可能性ありますけど。そうですかね、椅子があるかありますが、どうだ、もがいた、うん、タイミング合わせた。しかし窓には間に合いません。これで傭兵が一度もがいて、はい、ちょっと時間を稼いでというところですね。そうですね、少しの隙を狙って一人逃げていきたいバイラフィン。あ、もがけないのであれば、ここで傭兵を捕らえるのであ
れば、はい、最後に幾度となくもがかせたこの冒険家を改めてロケットチェアへと吊り上げます。いや、さすがでしたね。はい、リジェクト考え方もあるでしょうかね、うん、ちょっと暗号機配置にもかなり左右されますかね。そうですね、はい。さあ、第1ラウンド後半戦、四釣りを返したいバイラフィン、バロチ忍者でのプレイ見ていきましょう。初手は繋いでいきますね、うん、いつもの繋ぐんじゃで破壊を狙う、はい、この踊り子の暗号機、この北下側には繋がないようにしましたね。踊り子が分配できないように繋ぎましたね。ワルチ選手、そういったこの呪術師は嫌だとか、そうやって選びますよね。まさに、うん、少し考えて繋いでますね。選んで繋ぐんじゃというところで、そば選手は隠密しながら箱があるような位置にいますが、ただこれ繋いで暗号機を触ったのは傭兵だけということで、はい、結構傭兵を探しに来ましたね、ワルチとしても。そうですね、うん、ここもシティ選手もある程度ターゲット引くような感じでしたけれども、あ、肘当て消費して離れましたか。いや、いいところで四角で使った。これ、うん、この足跡の消え方が左に逸れてるようにも見えますよね。なるほど、いいとこで使いますが、視界に入りましたね、うん、左のみですね。傲慢だけ入れている忍者、人格マップにも注目ですね。なるほど、まあ、左上で閉鎖まではいらないっていう形ですかね、はい、そして幸運寺は安定の右下ですね、うん、幸運寺は右下なのです。まだ自身の残して信号銃を宝箱から出しましたね、そば。はい、なかなか見ないですけれどね、はい、プレゼント残りの。そしてオルゴールゾーンが展開されている。ここでもうシティ選手を追っていきますね、うん、まあ、他に危機一髪を本来は積みづらいので、はい、危機一髪を潰せる強さも忍者としてはあるんですが、青オルゴールの範囲から出ながらの殴りではありましたが、ちょっと余韻が残っていましたので、やや長めの硬直から再びこの赤オルゴールゾーンへと歩みを進めていきます。シティーを本来ならキーパーが潰せるの美味しいんですが、シティがチェイスうまいですからね。そうですね、ちょっと奇跡が打ちづらい、いや、ただうまいですね。板倒しの時の判定の理解度が高いね。赤羽の板が少し枯れてきたかというところでポジション移動に。ここは鬼没もあるが、まずは板を割って冷静に追い詰めていきます。二分割なので鬼没で先にっていうのもちょっと悩みますよね。もうすでに傲慢で存在感は溜まっていますしね、うん、そうですね、スキルを使って仕留めていきたいですかね、うん、いや、奇跡を使ったタイミングでそれるような肘当てうますぎますね、うん、さらには見事なタイミングだったので一瞬見失いかけましたけれども、再び視界に捉えた。一切巻き込むこともなく稼いでいくリーダー。ここで一撃、これはチェイスがうますぎますね。はい、わあ、しかもそばが幸運すぎる。なんとどっちも 50% 引いてるよ。もう幸運寺、その幸運の星の元に生まれてますね、はい、いや、本当ですね、はい、そしてここからノーダメージのラオリーですからね、チェイスは。そうですね、4釣りをしたいというところもあって、全体負荷に切り替えていくワロチ選手。そしてロボットで回復もされています。そうですね、しかもここからってまさかの3分割なんですよね、ロボットも触っているので。なるほど、ハンター目線確認しづらい、そのロボットも悪さをしてくる、逆にこの体力の減り方はロボット出したなってなってそうですけども、ね、そうですね、はい、ここのシェアで分かったでしょうか。回復の進捗としてもかなり回ってきていますが、もう少し耐えたいか。ここ進出鬼没で捉えきりました。いたわり凶暴指名手配ですかね。そうですね、プラス崩壊も積んで、まあ、負傷が増えた時の解読速度も落としていこうというところですけれども、いや、かなり分配できていますし、ロボットもまだ生きていますね、はい、さあ救助シーン、こうなると色をつけると耐えられちゃうので、もう先に傭兵殴りましたね、はい、そうですね、先ほどせっかくチェイスをして肘当てはないということがハンター目線も分かっていますので、冷静な判断、危機一髪の時間を無駄にしないワロチ。
ここはダメージシェアでまだ耐えられるラオリ、はい、としてもここまでペースがいいので、はい、もうゲート待機にさせるか、もう回復用としてしか使っていなさそうですね。シェアはせず自身の元へとロボットを呼び寄せるような動きの影が見えました。アメ攻撃で、うん、おそらくロボット回復の幸運値が、はい、救助にやってきそうですね。そうですね、危機一髪ですし、はい、信号銃もあるので保険も効きますね。いやロボットのこの電池残量というのもね、機械技師に比べてかなり早く減るんですけれども、素晴らしい耐久値管理。もう2回は回復できるっていう、もうありそうですよね、リジェクトの研究であれば。もうシェアに使うんではなく、この自身の回復で救助に行くように使っているようですね。ここであと 5% ほどで通電の準備は整う。これ最後ね、傭兵はゲートの方に行っていて触っていませんでしたからね。弾を押しても問題はありませんでしたね、さあリジェクトサバイバー4人通電から、ここはカラーシェアはされていないが、フライホイールから、うん、しっかりと耐えましたね。一撃シェアで仕留めるがないので一撃ではダウンが取れませんでした。当て方はうまいんですけどね、ここ一つ空振り、二つ目の奇跡、踊り子のダウンを取りましたが、この間に両ゲート開門。そばもちょっと来てましたよ、信号銃当てに、狙っていますね、まだお宝はある。しかしここでラオリー選手は飛びなので、リジェクトサバイバー3人逃げ達成。第1ラウンドを獲得したのはリジェクトです。別の力のいなし方で対抗できるっていうのもこのゲーム面白いですね。そうなんですよ、チェイスにはチェイスでしか返せないわけじゃないので。確かにお散歩とか、はい、椅子耐久、危機一髪とかいろいろな、ね、戦略がある、面白いですよね。そうですね、うん、2マッチ連続で弁護士が登場すると、はい、さあ見てまいりましょう。第2ラウンド前半戦、リジェクト赤の魔術師のサングリア、ファーストチェイス狙っていくのは、まずは骨董商にも少し圧をかけつつ板は倒したところを見て弁護士の元へと向かえますかね、うん、まあ、骨董商側に寄ってくれてたんでカラスまで行けたんですが、はい、隠密読み、隠密も、はい、読みましたね、はい、彼ならやるんじゃないかと、素晴らしい策的だと思います。しかし距離は縮まっています。チェイスの間合いに入ったサングリア、その猛追から逃れることができるか、板までは駆け込む振りを見てから、しっかりと倒す恐怖のない弁護士、追走もあるが足が速い。今回は上下ですね、オペラ歌手。なるほど、そうですね、工場を強く閉鎖空間を使っていくか。ここで骨董商もいる工場内へとチェイスポジションを移します。いや、鬼没を雑打ちしなかったですね。ピノタも戻ってきたので読んでたんですが、うわー、ここは鬼没への壁、あるいはもう書を振るなど、はい、様々な対策を考えていたところ、打ち抜いた赤。いや、湯の丸も、まあ、この粘着強いんですけど、ちょっと負傷するとなるとオペラ相手怖いですよ。しかし板当て成功、素晴らしい読み合い。鬼没を吐いている以上粘着を成功させたいが、ちょっと手前のに座れてしまった。再び板当て、ここは治療する判断、起き上がれるか。負傷するなら起こせるかもしれないですね。そうですね、この間に、そしてさらには2連撃。しかし鹿の効果が2人いるのでかなり短くなっている運門だけや、うん、骨董商へターゲットチェンジ、最後の章を使いました。最後の方角を使いまして、この窓に間に合わせた。いや、骨董商かなり使い込んでるだけありますね、はい、赤も骨董商のことをかなりのスピード感で捉えましたが、先ほど弁護士を即釣りされる展開に比べると、かなりサバイバーも持ち直したというか、はい、そうですね、やっぱ糸返し証拠師がもう全然回っていなかったので、うん、その分を稼げたと捉えると相当仕事をしたと思いますね、はい、ここで一等航海士に圧をかけて救助をせかします。わー、今の対抗当たらない、かなりちょっと当たってたら、なんならダブルダウン確定ぐらいの距離感でしたけど ね、追走もあったので、ギリギリまで時間を稼いでいくイチゴ。わー、ダブルダウン取れない。なるほど、
これは辛い。これ指名手配もついていて階級壁とで一瞬姿が全く同じになっておりましたね。もしかするとその可能性もありますが、ただダブルダウン狙いかと思われます、うん、いやちょっといろいろとその釣るのに時間がかかっているので、うん、回っている印象ですね。その分超高子が本当にフリーで回して結果もう新規も含めて2台もう上げ切ったので、そうですね、解読は相当いい形ですね。しかも超高子って南を上げたので救助も来れちゃうんですよね、はい。さらに長江市の香水であるがゆえに救助もそこまでせかすことができない、はい、忘却の香水で、いやいい時間稼ぎ、これは上がりますよ。金髪で寸止め待機はできていく。水槽から危機一髪中に流れでの通電、はい、バイラフィン4人通電達成。地図鬼没からあー、うんもんでケアをしましたが、そうですね、うんもんしたかったっていうところでしたが、まあでも鬼没も使ってくれて上下なの分かってるんで小屋ゲート突破で3逃げはできますね。はい、仲間を助けその後見事に自分でも稼ぎ切った湯の丸骨董商バイラフィン、ここは3人逃げで3ポイントの獲得、反撃ののろしを上げました。いやーまさにここでセットを獲得するのはどちらなのか。ハンターワイラフィンアムアムのアン、最初に狙っていくのは農鑑士ではなく、うん、なるほど、探鉱者即追いですか。今回かなりアン見てましたね。血の女王よりはもうアムアムはもう、はい、アンだろうということで左右多めですね。ただ探鉱者を即追いするとは、今あえて手前に揺さぶることでもう分裂させましたね、うまいですね。読み合いに勝ったそばここでの井田の駆け引き、あんまもしっかりとこの室外機反射を潰そうという駆け引きもしているんですが、そばも騙されないようにいいルート取りますね。ここで磁石を先につけて、うん、まあいいですね、先置き、はい、威嚇をされないようにもなっています、はい、ただその後ルートとしてこう距離が開く形にはならなかったので、次の猫で弾を狙っていけるでしょうか。さあランウェイで追いつく追いつく、顔を見に来た農鑑士、はい、見に来ましたね。あわよくば猫が消えるのであれば、はい、肉壁で工場まで行けたらということも考えていたでしょうし、そうですね、鬼没を使わざるを得ませんでしたね。ただ解読の周りとしてはかなり引き分けは狙っていけそうなペースでしょうか、うん、そうですね、抑えることはできている印象です。中森にできるだけこのスコップのゲージは使わせて再利用させないようにしてますね。なるほど、わあうまい、出た後スタンですか今の。そしてガイドでしっかり戻していますが、素晴らしいタイミング、シティの神救助が決まりましたね。神救助でしたね。ただシティの動きとしても肉壁してそばにもう一度チェイスのチャンスを与えたいというような動きも見せたんで、あなるほど、まあ、即居抜きもできた案側かなという気持ちがないんでね、はい、やっぱこの猫もちょうど救助に使っていたタイミングだったので、ただここで脳幹ができているということで、はい、そうですね、打ち抜かれたらそれはそれでと、一旦脳幹する、即脳幹呼んで呼んでですか、釣ったら少しでも椅子寄っちゃいますので、そうですね、あ釣っていいのってさせてからの脳幹ちょっとうまいですね。果てしない距離が顔でも移動されておりました、はい、これはちょっと位置を見失いかねませんよ。いやーわかんないですよ、正直でラオリーも隠密してこの耳鳴り要因にもなってるんですよ、はい、そしたらもう南側も一旦探しちゃいますよ。いやそうですね、姿を捉えるか、猫に映ってくれればね、こっちが農家さんだってわかるんですけど、これちょっと映ってそうですね。そうですね、ただ探しに行くとしてもちょっともう距離が工場まで開いています。これはリジェクトだ。ただそばが農家使ったら飛びなので、はい、まあ、本当にこうここからチェイスに入りたくはないですね、絶対的に、もう磁石をためながら隠密隠密と言いますか、
解読にはもう参加せずといったところでしょうか。もう今奥に隠れている読みでガイド使っちゃいましたね。なるほど、ここで一撃。解読の進捗どんどん進んでいます。この脳幹視の強さ、これ通電を単行者飛びなのに追いたくないサバイバーになっちゃいましたね。そうですね、磁石はフルマックスになっていきます。なると脳幹視を釣っちゃうとその脳幹能力が溜まっちゃうので、はい、エンジニアと墓森にアイテムを吐かせて通電を終えるサバイバーにしたいという狙いですね。そうですね、そして航空エンジニア一機一発も残っておりますので、うん、ここで捉えておかないと最悪の場合のそのゲートが開いてからの救助なんかも怖いでしょうか、はい。いやこれ読んで返されるのだけは避けたい。ただその準備が着々とできてるリジェクトでもある。そうですね、残り1台になります。そして脳幹視の着手もスタート。まあここで流れでつけれたら対空もあったんで、はい、もう最高だったんですけれども、まあ救助は挟まなきゃいけない展開になりましたね。そうですね、そしてシトアンとしても右下でまだ瞬間移動に変えることはできると。そばに瞬間移動されたとしても磁石はゲートに置いてますし、チェイスに入る準備はできていて小屋ゲートハッチ寸止め待機のサバイバーに狙いを定めるか。異常の判断。うわなるほど。まあでもセットを取るしかないんですよ。8-1を返すことは難しいんで、分けを取ると考えたらもう異常をかけるしかないというもう攻めの立ち回りですね、これは。はい、そしてこの異常の連絡を受けてすぐさま離れて安全な場所へといった探行者ですね。はい、もう新規も回ってますね。ゲート待機から新規の解読に回ります。いや本来はね異常をかけずに1釣りっていうことも考えるんですけども、 8-1 を返すというのはねもう本当に簡単なことじゃないので、分けを取りに行ってますよ。飛びさえ作れたらっていう。さあ異常をかけた方の暗号機、今は回せない時間となっているが、新規も4割回っています。救助進、うん、まあトンネルでしっかりと飛びは作れました、はい、ただ脳幹視も脳幹の能力はゲットしたので、ここから絶対にターゲットチェンジはしたくないですね。そうですね、ここで脳幹視自分が釣られて助けられたことが少し強みにもなっていると、はい。まあ、プラスハンター目線としても脳幹視って仲直りのない可能性があるので、はい、なるほど、この通電前狙いたいということですね、はい、いや先にスタンをもらおうと寄ってくる墓守に対してしっかり避けていたアンでしたが、ここは見事に救助、そして4人通電達成。そばは飛び角ですが果敢にゲート開け。そばを追うのは怖すぎる、異常に変えてますから。磁石はフルマックス、そしてハッチもここにあるぞ。うまい、ここ見せどころだぞ、プレイに集中し始めたと自身で言ってましたよ。両者スタンステイン誘導、フライホイールがなかった。いやーまあまあめちゃくちゃうまかったですね。この簡単に引き離しをもらわないようにすごい揺さぶったランウェイをしてステインも隠しながらというところでしたからね。ここは異常に変えている以上も3人を、これは面白い。ちょっと人格もどうしてるかですね、リジェクト。まあ距離値を生かすのは左右ですからね。そうですね、さあ見てまいりましょう。第3ラウンド前半戦、ワイラフィンアムアム道化師の登場です。うわー、フライフールないですよ。この編成を組んでなおボンボン強めに見ていましたかね、イタカだったり。そしてそばは隠密から入っているが、耳鳴りはあるところ、まだある。一度消えまた鳴り。裏側も気になりますけれども、もう探す時間ももったいないんで、まあおもちゃエンジニアの方向に行くのも強いですよね。そうですね、ただもう空軍を探しに行きますか。そうです、あ、ただここで一度ドライブが止まってしまった。これが VC でも伝達が言っているでしょう、はい、この間に回せ回せといったところか。まあ、空軍傭兵がちょっと回せてないのが気になりますけれども、今回左右ですか、ピエロ。そうですね、もう4釣りを狙ってと、だ人格です。少し揺さぶりながら近くで解読をしていたシティにターゲットチェンジをしようとするも、わーうまい、
一旦の読み合い、ここで一撃、うん、今しっかりと対処はしたんですけれども、さすがにちょっとポジションが弱すぎましたね。そして早めに鬼没を警戒しての肘当て、はい、ダッシュが難しいポジションに逃げ込む、なるほどっていうことですよね。このゴールド免許が発行されるという難しい難しいポジション、しかし見事なドライブテクニック、シティを追い詰める。いや見事ですよ、かなり。まだまだ止まらない。ただ肘当てでもう抜けてるんですよね。どこに行ったシティ。いやマムとしてこれ読んでるつもりなんですけど、実はもういない。これ肘当ての使い方がうますぎるな。なるほど、さすがにここまで難しいドライブ中であると、はい、そこまでちょっと意識を回すのも難しい中 で、ね、見事に抜け出した神隠しのシティ。改めて別のサバイバーに狙いを定める。やっぱピエロってずっと前を見てるの で、ね、見えないっていうことは板の裏側かなとかをずっと予想しながら読み合うしかないですから ね、 ね、音とか、肘当ての繊細な音はちょっとダッシュ中は聞こえづらいですよね。そうですね。ここで強2回で準備をしている状態のサバイバーと戦うのも厳しいか、うん、再び負傷のシティを狙いたい。今アイテムはされてませんからね。はい、一発持ちでもあります、はい、ここでそば板を倒しての読み合い、見事なドライブテクニックですが、ここでダメージを与えられるか。いやめちゃくちゃうまいんですけどね。またしても肘当てはないが、抜け出し、そして引きつけて引きつけて絶妙のタイミングでの一発、ここは無傷の価値高いですよ。ここからは解読速度との戦いになるか。負傷のシティは一度離れてラオリの元へとハンターはかけていく、うん、ここも少し難しいですか。そうですね、電柱が邪魔すぎますね、うん、進出鬼没でエンジニアに負傷を与えます。これ傲慢があることはバレているので、はい、傲慢プラスもし裏向きカードを吐いたんだらば引き止めるがないのがバレるので、ちょっと通電前には吐きたくない裏向きカードですね。そうですね。またこの点差状況なども考えてかなり左右も予想されていそうですよね、うん、香水、さらには板当て。これおもちゃ職人が最初から持っていたやつなので、もうもらってましたね空軍が。なるほど、ダッシュ止めるのに最適ですからね。この空軍とおもちゃ職人のシナジーも生かされている。うん、この最初のダッシュの無敵判定を生かして少しフェイントをかけていきましたが、はい、しっかりとポジションを移すことができたそば、先に倒してのこう強気な読み合い、乗り越えも早い。マク君早いですからね。早いとはいえ恐怖も怖くないかというタイミングでもしっかり見切れている、マッスルマッスルとかけていく加速のそば。もうハンターの心理を全て読んでいるか。いやですね、早く殴れば間に合う距離感でしたけど、さすがにここまでの読み合いをされると少し心も乱れるか、うん、一度そばのことは諦めてシティの元へ向かいますが、いやステッキも結構ピエロには最強ですからね。なるほど、運までも味方につける幸運児たち、はい、板の裏にはもういない。この読み合い中に離れるという判断が非常に全員がうまいですね。うまいですね。そしてまだカニバルダッシュが解放されてないのでちょっとダッシュも遅いんですよね。そうですね、ここの板は使っていませんでした。倒れていた、乗り越えが間に合う。残り1台は 80% まで回っている。眼鏡も込みであれば通電もしていけそうか、うん、ただまあ無傷通電もしたいんで守りに来たそばなんですけど、はい、これ救助挟むのも強いとは思うんですよね。なるほど、ここは焦らず一度救助シーンを挟む選択。はい、ただ地下がありますか。なるほど、であればちょっと通電前後での事故は避けたいですね。そうですね、これで救助後空軍が2壁できたら相当強力な通電になりますね。シティを無傷に回復したい。そんな、うん、椅子に判定を吸わせた、ね、守るそば。1回離れることで恐怖誘うんですけどね、分かってますよね。もうわあ硬直がある。素晴らしい、シティを守ったそば。ここでサバイバー4人通電達成、全員が健康状態、引き止めるのないジョーカー。
最低でも3釣りですからね、セット返すには。今度はそばを守るシティ、開門がただ間に合わないか、一度離れるラオリ。ラオリ対空もあるんでダッシュを止めながら距離取れますよ。なるほど、最強の使い方ができた。さらに行く手にはハッチがある。いや2回ダメージ耐えれるなら出れますね。しかしハッチというよりもゲートに向かって肉壁3人も、うん、確かに仲間たちの元へとかけていくか。走るラオリー、駆け寄るアイボリー、クールタイムも上がっている、仲間も全員駆けつけている。鬼没でチャンスしかないか。しかしマジックステッキで肉壁通せんぼ、さらに瞬間移動、ここではもう全員集合だ。当てるしかない。打ち抜けるか、ワム、みんなで一列に待機、フェイントをかけて抜け出す。ラオリーを守れ、脱出。リジェクトサバイバー。この編成に対してオペラ歌手はどう舞うのか、うん、サバイバーたちはどのように脱出するか。第3ラウンド後半戦、中華街での戦いが幕を開けます。リジェクト、赤の魔術師のオペラ歌手サングリア。ファーストチェイス狙っていくのはやはり機械技師となるか、ロボットを見落とした状態で奥へと距離を取っていきますか、うん、奥側のスポーンの読みで回り込んでますね、はい、ただロボットも耳鳴りがあるのでなかなか視認して本体を追いかけていきます、はい。まあ、結構ロボットも隠してあるであろう場所もちらちらと見ながら向かいましたね、うん、至って成功。まあ、義士の遅さなら突っ込んでくるだろうっていう読みでも即倒しましたね。なるほど、フィジカルの弱さを頭脳でカバー、うん、追走との読み合いもあるが、ここは一撃受けて、はい、強い2回へとポジションを移します。ただこれだけでも他のキャラクターでもこの速度でダウンを取られる可能性もあるので、これでロボットも出てると考えたら解読は回りますよね。そうですね。そしてなるほど、2階のこう釣るのに時間がかかるような方向へ行きましたか、はい。まあ、ちょっとその中でダウンしてしまうとそのいちご選手の近くに寄せられるというのもあれですし、この昆虫粘着を狙った、うん、ようですね、はい。まあ、ちょっとねなかなか下ろすのは難しいので、その担当者の方に寄せられないようにこの椅子しか釣れないっていう粘着かなと思いますね。なるほど、うん、機械人形も解読を始めております。この一撃当たらなかった。そしてタックルでの椅子前への移動、うん、強いですね、はい、ここは2キャラクターの良さ出ましたね、うん、ロングスタン連続で入れていきます。またギリギリ影の中には入れていたんでクールタイムは入らず駆け抜けてますね、そして階級壁によって見失うこともないでしょう。いやそうですね、水槽の影の位置が素晴らしすぎる。完璧だった。これは担当者としてもまさかのっていう一撃でしたね。そうですね、これはちょっと避けようがない。ただ板に間に合うことができそうか、うん、進出鬼没、素晴らしい対応ですね、はい。ただこの立て直しの判断も早いですね、はい、ちょっとねダメージが加算されすぎたので立て直そうという判断にはなったと思うんですけれども、はい、ちょっと両者は無理ですね。オフェンスのみがなんとか回復ができるというところですかね。ただ機械人形も 40% ほど回せています、うん。まあ、この最強の板は先ほどのオフェンス担当者のような粘着が入ればもう一度チェイスが始まってしまう可能性あるので割っておきたいというところですね、はい、ここで最後のチェイスが繰り広げられます、うん、ロボットの残りを、まあ、拾うことができるオフェンスでもありますが生かしていけるかもしれません。オフェンスはどちらから降りてきても狙うか、んちょっとリスクが高かったか。んしかし最後のお仕事、ロボットが回復を果たした。なるほど、非常にお利口な機械人形。ここでもう機械車飛びですからね、セットの獲得は決まりましたね。はい、ここからは福久選手のチェイス、無傷のうんの乗り越え、調整試薬を信じたか。しかし2回ともかなり乗り越え中に見えましたけれども、はい、ギリギリでしたね、はい、一撃にとどまる。機
械人形を操作しているのはオフェンス、うん、ここで最後の命がついた。文武両道ですね。そうですね。そしたら再びすぐにボールを持ち替えました。こうしたチェイス難しいですよ。そうですね。いやこれが起きてしまうからこそ粘着キャラクターオペラには積みづらいですからね、あまりにも移動速度が速く、うん、駆け引きが難しい。じゃあここからはオフェンスが仲間りがない、はい、ということもありますので。なるほど。この通電時の難しさもありますし、どう通電まで持っていくかというところでもあるんですが、フライホイールはあるオフェンスですが、うん、救助に向かってくるでしょうか。まあ、このちょっと攻めに出るもタックル、旋回タックルをもうぶち当てるしかないかもしれません。そうですね。ただ、さすがにこの追撃から逃れられない、オフェンスを釣り上げるかどうか。もう3釣りで勝ちではありますからね。そうですね。ただ見つけたのであれば、捉えたのであればと。騎士改正も吐けませんからね、はい、あれだけ釣り回されると。うん、ゲージが溜まっていないオフェンス、ここのやり取り入り込んでないんですけどね、はい、ギリギリ判定を吸わせましたね。ここは赤4人釣りでリジェクト、最後は 10-0 でセットを獲得。ジューシープロハンターモーリーファンタジ ー的影ルキノはどこへ向かうか。まず占い師のまず2階建てへと。そうですね。ナメコももうこっちに来ないだろうと思ってもうすぐ触り始めてたんですが、天眼でこっち来るのと動き始めましたね。少し動揺というか、はい、素晴らしい接敵速度、近すぎる、うん、ちょっと裏側からの接敵も怖かったですね、うん、占い師目線。しかし板読み勝ち。いや、ウェーバーのおかげで板まで行けて読み合いましたね、ナメコ。なるほど、うん、フライホイール採用がそういった意味でも生きてきている、はい。ここは少し飛ぶことが難しいポジションから黒は帰ってきているか。本体攻撃、うん、強ポジでのチェイスですが、飛んでの読み合いとなるため、うん、フライホイールケア、いいですね。ため攻撃をするも、その間にため攻撃の硬直中にポジションを移していた占い師、神出鬼没からの一撃、再び強ポジへ戻ります。ちょっと半分ほどしか溜まってないので。わあ、うまいですね。いいターンで袋を使用して少し虚弱なダイスになっているが、それでもなお当てていく読み勝ち力。ダメか、このルキの目線で入り込みたいっていうところ、やっぱちゃんと当てますよね。回力進捗、そろそろ2台が上がるという頃合い、ジャンプを弾き飛ばしました、うん。乗り越えもね、遅くなっているので確定で当たるという飛び越え方に感じまいましたね、はい。さあ、この回力進捗いかがでしょうか。まあそうですね、結果的にやっぱりこの占い師が即追われ始めるってことを分かったので解読は早いかなという印象ですね。そうですね、うん、危機一発も2発残せていますし、先に仲直りのない庭師が救助するということができれば、まあ4人ずでも見えるのかなというふうに思いますね。はい、しっかりその通電シーンに関わらないようにファースト救助にやってきたバンバンの庭師、はい、綺麗な4割救助からダブルダウンを狙うかと思いましたが、ここはしっかりとトンネルを優先するか、うん、そしてこの庭師が新規を回すっていう判断が、はい、その救助後にすぐ強ポジが回せるということで解読効率もすごくいいんですよね。なるほど、はい、なので愛知が救助をしっかりと決めれれば、まあ、その3人通電は固い上で、まあ、信号銃の方へ向かうのであれば、その4人通電も見えてくるのかなと思いますよね、はい。ただこう空軍の仲間思いも発動しますので、救助後すぐにこう補助に来ることは難しいでしょうかね。そうですね、ちょっと終点ということも相まって少し粘りながら終点に向かうということが必要ですね、そしていつの間にか香水も得ている愛知、うん、通電後に持たれたら厳しいアイテムでもあるが、この救助シーンで使っていくか。救助室を上げていく。今の椅子に当たらないんですね、ここは硬直を受けることを優先する、はい、そうですね。ダブルダウンでもいいから袋がでもう少しで溜まるんですよ、はい。なので溜まられないようにこのオブジェクトが高いところで狙っているモーリーファンタジーもさすがなんですが、肉壁をしていきたい。溜まる、ギリギリ溜まる。フライホイールもあるんで
落下攻撃はフライホールでかわせばいい。え、袋をつけた。なるほど、先に袋をつけて板を倒しての読みに入りました。いや丁寧ですね。フライホイールは失敗をしてしまう可能性があるので、はい、スカイドル先につけるということで確実性を優先しましたね。しっかりとリスクのケア、つんどめ待機はできています。ジャンプ攻撃を避けていくなべこ。 AWG サバイバー4人通電達成。ここで始発で最後のチェイスをしていくか。いやー、この乗ろうとするとね、鬼没で恐怖も取られますので。はい、うわ、また溜めてた。さらに、うわー、さすがですね。いつの間にといったスピード感、はい、動物に好かれていたチェイサーのナメコ、その間に飛んできても信号銃で確実に開けれますね。少し視野の外に出て近くからの一撃ですが、ここから空軍は脱出は可能ですけれども、庭師がちょっと難しいですね。前地は始圧に向かってるんですけど、耳鳴りがここで入る。上空からの索敵も優れているルキノですが、ちょっと壁に阻まれたか。うわー、入れ違えましたね。これはもうゲートに迎えてますよ、バンバン。はい、バンバン選手のルート取りによって3人逃げができそうだ。 AWG サバイバー、ハンター AWG ブロンタル、オペラ歌手サングリア、一直線に終点へとかけていきます。八重とのワンオンワンチェイス、やっぱさすがのスピード感ですね。こうだとちょっと鍵攻めの使いどころ難しいですね。抜けようとしても追走の位置はあるので、ただちょっと奥に飛んでしまいましたか。はい、しっかりと板へと逃げ込むことができた八重選手でありますが、次の板へと読み合いとなるか。ここはボディーブロックのような形で板入れませんでしたね、はい、さらにもう一つの鍵詰めを消費しますが、少しこの追走によって距離を詰めることができた。板へと届かせない。いや、八重も追走を読んで左に流れようとしてたんですよ、鍵詰め後。なるほど、追走を見て、なんですけどちょっと線路越えられなかったっていう風に見えましたね。なるほど、そんな両者のやり取りでしたが、ここからは救助シーン。うわ、これ読んでますよ、この耳鳴りの鳴り方。なぜこのルートが読めるのか。大回りで向かってきていた木の葉の傭兵を捉えます。この距離で一撃を入れるのか。肘当てを消費させてなお中間での殴り、まあなんとか追走でのダブルダウンというのはなさそうですが、肘当ては多く使わされましたね。そうですね。そしてここで患者が鍵詰めを使うのであればと、最後の肘当ても吐かせていく。いや、抜かりないですね、はい、追走によって距離も詰めていく。もう患者の鍵詰めはないと見て危機一髪中のダウンを狙っていく。ブロンタル進出鬼没を惜しみなく。もうすぐ危機一髪も切れるといった頃合い、しかし鬼没がなくてもダウンは取れそうでしたが、そうですね。いや、もうスピード感を意識してますね、やっぱ本当にミスがないですし、この20秒間危機一髪中の、どんだけ無駄にしないんだっていう。いや、そうですね。肘当ても今の救助で3つ使わせた上に、はい、鍵詰め後のダウンも見えてるっていうのがちょっと異次元だなと思いますね。はい、アイテムを消費させるペース、ダメージのペース、全てが異次元。はい、ここからは救助に向かうというのはちょっと厳しいですかね。そうですね、ちょっと難しいと思いますので、はい、傭兵もその膝手での奇襲というのももうできないので、はい、早めにハンターとしても圧掛けできますね。ここから追われていくのは米倉選手の空軍。板を先倒して加速で離れていきますが、オペラ歌手が早い。潜り込むが板当て成功。もうちょっと入り込んだと本人としても思ったでしょうけれども、そうですね、板の間に止まってしまいましたね。再び2枚板でのチェイス。そして傭兵は自身で回復できている注射器を引き当てました。追走、そこに確定の銃当て。いや、素晴らしいですねこの判断。はい、米倉選手非常にいいチェイス時間を稼いでいます。フロンタルもこれが分かっていたのでなかなか追走使っていなかったんですが、
ここの読み合いも、ここ引き打ち、読み勝ったブロンタル。そして早めに瞬間移動に変えていたので、はい、この後の機動力というのも早めに得られるんですよね。そうですね。そして傭兵は注射器で一瞬回復試みていたようですが、解毒を優先する判断、そうですね、注射器の減りからは寸止めでもなさそうです。はい、脳幹死に一撃、この読み合いも制しちゃうんですからね。さあ全体負傷が広がっているが、それでもなお解毒を続ける判断。傭兵はアイテムがない。注射器ですから、さらには恐怖の一撃。時間を無駄にしないブロンタル。この即釣りできるのは大きい。しかも寄せれますからね、暗号機。はい、ここからサバイバーとしてはひっち逃げの道筋を立てていきたいでしょうか。そうですね。ただ橋上とこの1回裏が引き継ぎなんですよね。あ、なるほど。そして始発の暗号機というのは全て上げてしまったので、はい、ここは本当にブロンタルタイムになってますね。読み合いが強い。しかしここは空軍に圧だけかけて椅子を経過して戻る、うん、冷静な判断。結果救助に行けるサバイバーがいませんからね。そうですね。空軍のダウン取れればもう満体だったんですが、はい、缶桶は残っていますね、はい、そうですね、はい、交換手としては確定救助できるので、もう空軍の暗号機はもう最悪上がってもいいのもブロンタルなんで、まあ、傭兵も注射器を持ってはいますので、もしターゲットをそれれば回復することも可能ですが、はい、ここで脳幹死ならではのセルフ脳幹によって確定救助を決めていく、うん、ここから終点3台苦しいですね、ジューシープロ。さあここからはまずは傭兵を撃ち抜こうとするでしょうか、うん、もうこの撃ち抜き精度がピカイチ。そうですね、ここからはもうかなり解読がその傭兵の新規の1回裏しかないの分かってるので、はい、もう無理に脳幹視を狙ってワンチャンスを作らせるのではなく、もうしっかりと1人を飛ばして2人展開を作ろうという判断も冷静ですね、はい、そうですね、やりすぎないっていうのも彼の魅力ですね。先ほどね、危機一髪終わりかけにパッと鬼没を吐いた時とはもうまた別の判断の良さが輝いています。はい、ブロンタル隠密に入る米倉、そして逃げていく中村、二人のうち一人でも命をつないで逃げていきたいが、可能性があるとしたらこうフライフリー持ちの中村選手の方がといったところでしょうか。そうですね、ここの中村が耐えたいんですけど、はい、回したこのもうでも瞬間移動後にこの窓枠間に合わないんですね、誰も、本来どうなのかというのはそのオペラ歌手側の速度にもよるのかもしれませんが、誰一人乗り越えが早いサバイバーでさえ間に合わないといった状態。そうなんですよ、傭兵も空軍も間に合わないですから、黒小路となったラストの暗号機、ここからは中村が一人逃げを狙いたい。ただ中村も素晴らしいのが、この暗号機ない方でダウンすることによってハッチにも近づけますし、ハンターもその起死回生の立ち回りをしたときにちょっと失血死で見失う可能性というのも考えたくなる逃げ方ですね。そうですね、そういったリスクをケアしてまた回し始めた方へと戻る、うん、戻らせた中村。そうですね、ダウンせずに耐えたのは素晴らしいですよ。そしてフライホイールも温存している状況、瞬間移動がないうちにできるだけ回したいって起き上がったヨネクラなんですが、ここで起死回生はなくなりますね。そうですね、ここからは中村のみを狙えばいい。そんなブロンタル、脳幹視とオペラ歌手のワンオンワンが始まるか。しかし中村選手の離れる位置がこう、ちょっと耳鳴り分かりづらいですね、2階建ての上だということで、今の鳴り方をどう捉える、うん、外側も気になりますからね。そうですね、こうこういったオペラ戦においては端っこでの隠密なんかが定番にもなってきますので、まずは外から警戒をしていくブロンタル。パッチも分かりましたね。ただここまでこういう鳴り方をするんだったら2回かもとは思っちゃいますよね。そうですね、うまくおそのり声ですり抜けましたね中村。なるほど。そしてコツコツと後ろ向きながら、ここは見つかっていないか、ちょっと飛び降りる音はちょうど聞こえてなかったかもしれませんね。なるほど、逃れることができているか中村。さらにはちょっと意外な位置での隠密だが、ここで見つかるという判断によってすぐに倒す、その切り替え。しかしここ間に合った、よく決めた。ハッチの前での攻防、空軍の失血死まで耐えていきたいが、水槽が来る。しかしまだこの板に守られる、うん、伸ばせるか、あ、捉え切ります。
ただここからすぐにするかどうか。農監視が、ね、まあその2釣り目なんですけど、空軍が騎士会さえてるんで、そうですね、ハッチが目の前というかね、いやそうですね、学ばないといけないキャラクターですよね本当に、はい、ここから数字いくらで、うん、この暗号機とか確かに調べようと思えば調べれますからね、うん、さあこの中華街、夏希選手そして AWG サバイバー陣、誰もが得意キャラクター同士での全力での決戦、はい、見てまいりましょう。第2ラウンド前半戦、ハンター夏希のグレイス、ここは2階で待機しているカエル選手、オルゴールをすでに展開しているか、うん、ただここはかなり強く囲まれてしまうんですよね。そうですね、わ、ただ抜け穴見つけましたね。ちょっと膨らんじゃったところ逃しませんでした。で、ね、見事なアンチでダンスの待機をしている、ええ、うーん、これはちょっと、あ、ただここでオルゴールを置くとともに、うん、一撃を加え、そうですね、その後がちょっと難しかったかもしれませんね、うん、そうですね、と落下するにもタイミングが怖いところで、リスクをケアしていったが、ここで迎え撃つバッツマン、わー、さすがですね、しっかりと当てきりますね、はい、ブーストモード、しかしそれを追い越す速さ、うん、これで5万ということが分かりましたが、ヘジが解読しながら走り出しましたね、今、四角外から、いや今回興奮なんで、このチェイス粘着はかなり強く刺さってますね、はい、ある程度興奮も読んでいそうですかね、ここで最後のオルゴールを展開、ブリスタード、フライホイールも残せているカエル、鬼没をケアしての板間への滑り込み、うん、ここは森を投げて強波を当てた、ああうまい、再びの強波、湿気でのダウンを取り切りました。次の位置がもう窓枠しかなかったので、そこに無理やり向かおうとしたところを逃しませんでしたね、そうですね、ちょっとルートが絞られる形というか、ここで向かってくるのはアエージ、オフェンスの救助でしょうね、そうですね、はい、ただこのバッツマンオフェンスはちょっと解読は回っていないので、まあ、冒険回避は 100% ゲットしているんですけども、そうですね、見かけ上よりは1台回っているといった巧みなフェイントでギリギリを狙うが、ここは 4.8 割救助からのタックル、興奮、ここはしっかりとダブルダウンに使えた興奮なので相当いいですが、手なるとなめっこが登場になりますね、向かってくる、ここはグリスタードが間に合わなかった、ただなめこの到着は間に合いそうです、はい、窓枠での粘着、相当広く囲えるのでなめこもちょっとポジションは難しいですね、そうですね、おー、強波を止めた、ボールも回収した、ただ狭いところへと追いやられつつ、ため攻撃にフライホイール、ちょっとここでフライホイールは使わされましたね、ちょっと無理はできない、近づく術がありませんね、そうですね、これ以上入ってしまうと弾けてしまうバッツマン、ここは一時撤退、しかしバンバンさん、バンバン選手が危機一髪も持てていますので、しっかりとこの中央の後々残ると面倒くさい暗号機にしっかりと地図を使ってオフェンスに引き継いでもらいつつということができているのはいいですね、そして救助待機位置も冒険家ならではの隠密から、ただちょっと難易度高い、よく仕切りました、出れなかったのは少し辛い点ではありますが、すべて救助でダブルダウンを獲得していく、ただもう興奮もたまりますからね、はい、構えるなめこ、2階にはオルゴール、落下加速もある踊り子、構える強波を止められる、うわー、うまい、毎回当ててますよ、ここでのダブルチェイスでその分解読は遅れている、あー、フライホイールを失敗してしまった、ね、となるとバッツマンすら危ないので、ここはちょっと無理ができない、そうですね、もう興奮が溜まってるの分かってると思うので、はい、いや上で待機、フライホイールが合わせれたとしてちょっと囲いが消えたかどうかですが、ここで夏希選手踊り子、カエル選手を飛ばすことに成功、うん、オフェンスの立て直しは完了していますが、かなりの負傷状況ですね、はい、
まあ、ただ 59% 持ってるので、まあ、実質 150% 残りということで、はい、まあ、これだけ粘着した割には回っている印象ですね。ここからオフェンスバッツマンの解読の重さものしかかっていく、はい、まあ、バッツマンこれだけ粘着してもボールはまだ3つ持っててますが、そうですね、ちょっと興奮がここからもバッツマンには刺さり続けますね。そうですね、なのでノックバックのみ、はい、スタンをさせないという形で、グレイスに合わせるの難しいですからね、少し先打ちしたところ、ね、逃しませんでしたね。そして解読にも少し寄ってしまっていたバンバン選手負傷状態で見つかります、はい、これ釣られてしまうと、うん、大乗り越え間に合いました。冒険家のページも救助者に移るというような形になるので、本持ちの冒険家は釣られたくないですが、いやこれよく耐えました。これによってこの興奮を使った後にバッツは追わなきゃいけなくなったので、はい、だいぶ話変わりましたね。イーターで成功。いやーこれで冒険家を連れてたら全然話違ったんですけどね。いやーそこでの板の読み勝ちがだいぶ展開をサバイバー側に戻したか。ただ依然ハンターペースではあります。そうですね、ここで湿気でのダメージをもらうと一気にオフェンスのダウンもありえますから、はい、うん、ここは湿気のダメージ、ボールを使ってタックル。さすがですね、もうアエジ選手のオフェンスのボールの使い方はまさにオフェンスですね、うん、逃げる時でもここで再び冒険家に狙いが定まる。余波を避けて囲い込みでなんとか板にはいけますが、時間の問題ですかね。裏からしかし耐えた。強波がないのでこの間に回せたらチャンスはありますが、興奮なんで確定救助ができない。そうですね、そしてこのページを持っているのが冒険家ということで、60% 近くの進捗がうまく生かすことができるか。興奮が早いですね。そうですね、そして2階建ての暗号機に寄せて釣ることができました、うん、まあ、もしこの地図をこの2階にさせるんであれば、はい、チャンスはあるんで通電はするので。そうなんですよね、オフェンスが上げてから合流して9割でなんとか3人でわちゃわちゃできればというところですが、うん、はい、やはり興奮採用は強く刺さりそうですね。そういった時でも、もう夏木選手としてもその狙いはおそらく分かっているでしょうから、このオフェンスが上げて合流してくるまでの間にバッツマンをこう見つけてといいますか、圧が消して、はい、その狙いを止めていきたいでしょうか。やはりオフェンスの解読が遅いですね。ちょっと9割では合流できなそうなんで、もう2人で耐えるということも視野に入れなければいけないかもしれません。なるほど、2人での通電を目指す、はい、拾えさえすれば、はい、もうハンターが離れたタイミングで一気につけれるので。そうですね、通電自体は確定して、世界界に来た、ここワールドチェンジ。バッツマンがページを持っているということが分かっている夏木選手はバッツマンを狙いますが、フライホイールで回避、ノックバック。嘘、世界が変わったぞ。しかし弾けるバッツマン。そうですね、依然結局地図を持ってる人が捕まってるのであればまだ難しいですね。ここで確定救助もできない、はい、そうですね、ただ2人が来ることができれば、はい、無理やりという形になるのか、それとも、まあ、これ 36% を拾えばいけるので、はい、今冒険家拾い始めてますから、9割で冒険家も持ってこれればオフェンスが救助してどちらかがさせれば通電はしますね。なるほど、予備のページも集めてからの合流と、はい、拾える分だけ拾えてきますね。はい、ここで2人して先ほど世界を変えてくれたナメコを救いたい。この暗号機に光を灯したい。アイジが迫る、バンバンも迫る。わー、救助できる、タックル、興奮を使わせた。うわー、さらにはここで通電完了。特質はありません、使わせましたね。ただ即断を取ることもできている。ボールを回収して
いや、勇気のある粘着しますね。はい、まあ、この4釣りされないためにはこの冒険家を即釣られて展開を作られたくないという、はい、仲間を守る、全員で繋いだ命をここで、しかし強波を避けて騎士会姿勢はナメコ、これはこの間にオフェンスゲート触れ始めたので、はい、もうナメコも突っ走るだけで、しかも途中でボールも拾えた、プライオリティ上がりましたよ。グレイス間に合うでしょうか。そうでしょう。森を投げて走るナメコ、泳ぐナツキ、うわー、一瞬外から、このわずかな読み合いによって駆け抜けるナメコ、ゲートへと、うわー、2人脱出。それ以外は基本消費型ですからね。そうですね、うん、前半戦はサバイバーハンター両陣営の引き分けとなりました、はい、このセットを獲得するのはこの試合に勝った方、シンプルなセット条件となっております。さあ第2ラウンド後半戦、 AWG ゆかきなのボンボン、ここはファースト狙っていくのは昆虫学者の方向に思えますが、うん、ただちょっとその板倒してて左右となるとなかなか追いつかないですが、フライホイール2名ですね。ちょっと地の上警戒でしたか、ね、ここからは2人を動かしているので、はい、少し解読の着地としては遅れていますよね。左下瞬間移動ですね。そうですね、うん、まあ、ちょっとオフェンスのアイテムをすり減らしながら昆虫学者や極限師の瞬間移動を考えてるかもしれませんね。ちょっとここがね、こうハリンの罠なども言われがちな、ちょっと投げづらいポジションですから、うん、少しずつアイテムを削りながら暗号機の入れを目視しているユカキナ、適切な距離を取りながら、おお、ここを当てる、逃さなかった、ボールを使うか使わないかという距離感でしたからね、ここで瞬間移動、チェイスを引くのは木の葉の極限師、この移動は少し距離が取れない、結果となってしまったか。しかもこれオフェンスに 0.5 入ってて危機パス一つなの、かなり苦しい瞬間移動ですね。そうですね、ただしっかりとこのボムが投げづらいポジション来ましたね、さらには昆虫学者も少し邪魔をしようとやってきてはいるんですが、ここで燃焼爆弾を踏ませて爆弾は投げられない状態にはなりました。瞬間なのでちょっとチェイスを終わらせるのには時間かかりそうですね、極限師のチェイス次第ですが、さらには探考者中村の粘着、昆虫学者も来ている、手厚い補助、この磁石の弾きに合わせてさらに虫とい う、 こう独特な2人補助ですね。もうこれはターゲットチェンジか、倒したタイミングで、うますぎますね、ゆかきな。 1.5 ダメージ、粘着に来るなら君がデザートですと言わんばかりの、はい、うわー、すさまじいペースで探考者中村をすり上げた。いや、これ2分半かかってるんですけど、はい、解読がもう合計で150、200回ってないんですよ、うん、そうですね、ちょっと昆虫学者も非常に粘着していましたので、さらに虫の待機もほぼありませんね。そうなんですよね。いや、本当にこのターゲットチェンジの圧、はい、粘着するにはリスクがあるよというのを本当に分からせる追い方しますよね、そうですね、 AWG サバイバーのなんて言うんでしょう、戦い方を見て、はい、いなし方っていうのをまた研究したかもしれませんね。 かなりイケイケなチームですからね、さあ、キャンプシーンですけれども、ちょっと救助が難しい、いやそうですね、ちょっとオフェンスも 0.5 もらってるので、はい、もうほとんど不可能ですから、耳鳴りでなんとか時間を稼いでいくか、はい、このあと瞬間移動で極限師が追われると4人釣り3人釣りもめちゃくちゃ怖くなってます。そうですね、これオフェンスの姿見えましたね、見えました、ね、見えました、ね、ってなるともう即飛べますよ、はい、ゆかきなのボンボンは目が良かった、この距離では間に合わない、救助には来られない、しかし飛ばずにまずはオフェンスのアイテムを剥がせに行く、
まあ、瞬間移動しようとも思ったんですけど、はい、もう2台完全に揺れが止まったので、はい、あこれ瞬間警戒で離れてるなということで一度オフェンスを追う時間を作りボールをすり減らしながら、はい、極限士が回したら飛びたいというところですね。 0.5 ダメージも入っていますし隙あらばというところ、ここで瞬間移動昆虫学者八重とのチェイス囲い込むようなルートを制限する爆弾フライホイールあるの分かって吐かせましたね、うわ当てたこのダメージペースボンボンしばらくイメージなかったというのはちょっともう弾けましたね、うん、そうですねもう、もう1回我々の記憶にもうすり込まれましたね、はい、ゆかきな選手のエースハンター浪人行士にその座を奪わせないぞと、ボンボンも存在感を示しているうわ判断爆弾の精度すべてが使っているボンボン衝動としてはどうしても歩かされていましたし瞬間移動後もちょっとポジション強くてダウン取れないかなとも思ったんですがね、そこからの回収の仕方が異常ですね。ですねこのオフェンスへの 0.5 ダメージがずっと効いていますね、はい、極芸士ももう回せないですねこれ 1.5 になると余計回せなくなるので、ただ果敢にやってきたしかし冷静に爆弾を敷いてもうタックルで行くしかなかったんですけどそうです、ね、止められました、はい、ハッチも互いに確認ちょうどねコノハが解読し始めてリモコン起動したタイミングだったので、米倉もいいタイミングで狙ったんですが、はい、ちょっとオブジェクト多かったですね。ここで昆虫学者は飛んでしまった。残り2人のサバイバー追い詰めるユカキナ敷き詰め方うますぎる逃げるルートがない。さらには届く痛いと突っ込んでオフェンスのダウンを取った。最後に生き残っているコノハ 1.5 ダメージでハッチもこことなると投稿。